はいどうも、都市伝説ミュージアムです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。前回こっくりさんやりましたので、それのコメント回なんですけれども、はいはい、先にですね、うん、こんな早く行くかと思ってたんですけれども、うん、3万人突破したらさ、こっくりさんをじゃあマジでやりますよみたいな、一応ね、言いましたね。そうそう、こっくりさん会に、こっくりさんじゃないにしても何かしらの高齢率、うん、何でもね、かんでも、まあまあマジでやってみます、ね、見せますよっていうコメントで来たらっつってたね。そうそう、言いましたけれども、うん、3万人を突破しまして、ああ、ありがとうございます。よかったですよ、本当。拍手聞こえてますよ、皆さんの。ありがとうございます。割れんばかりのスタンディングオベーションがね、今立って聞こえてます。聞こえてますよ。ありがとうございます。まあマジでやりますよ。大抵ね、こういう高齢術って何も起きないで終わってしまうじゃない。まあそうだよ。まあ何か起こってほしいですけれども、何も起こらないと思うんで、それはちょっとね、見てる方もたらたらなんかおっさん二人がコイン押さえつけてるっていうのだけで終わってしまうから、それだとなんか意味わかんないじゃん。こんなシュール。シュールなこと。見たいかはちょっと疑問だ。だから、僕ら実は、都市ボーイズを組んで、もう5月で5年目なんですよね。5年ですか。5年やってるんですよ。そう、毎週休まずやってますけれども、まあ5周年で、で、なおかつ3万人突破したと。で、まあ、こっくりさんもそうなんですけれども、5周年の方もあるから、生配信。やろうかなと思っております。初の試みじゃないですか。そうですね、 YouTube では生配信は初です、ね、うん、だから生配信で、まあ、質問を受け付けたらそれも答えますし、なおかつ、まあ、後半部か前半部かわからないですけど、どちらかで、まあ、こっくりさんを入れてやろうじゃないかという。じゃあ生こっくりさんを、はい、そうやるってことですね。そうなんですよ、生こっくりさんですよ。あんまりやってる人いないんじゃない？いるのかな、ね、ちょっとわかんないけど。こっくりさんやるんで、イエスのあいうえをなんたかんとかで0から9まであるじゃない、うん、皆さんが聞きたいことこっくりさんやりましょうよ。あ、なるほどね、うん、で、それのイエスはノーが、そうそう。聞けると。そう。まあ、それ機能すればだけどね。機能すればね。まあ僕らも大人ですから、間違かんかったら、まあそこはこっくり忖度はしますけれども、するかもしれないけど、まあそこはちょっと多めに見てよと。うん。そうだね。多分僕が喋ったらニヤニヤするから。ね、30過ぎたおっさんがニヤついて、自分を動かしてたら、これは、降りてないなって察してもらえる感じだよね。それはちょっとまあまあ、そっから遊びですよね。まあまあそうだね。でもそれで面白い。本気で僕らをちゃんと呼ぼうと思ってやるから。はい。だからあと別に、こっくりさんに限らず、チャーリーとかでもいいし、そうそうそう。キューピットみたいな。そうですね。エンジェルとか。ただいくつか用意しときますよ。うん。ここやってもいいし。そうそう。3つぐらいやらせてもらって、その中でまあまあ何か起こればなと思って、まあ、そうですね。やらせていただきたいんですけれども、で、今回ですね、コメント来てるんですよ。はいはい。でね、こうした方がいいですよっていうのはあるんですけど、俺がちょっと一番着目したのがですね、体験談。体験談ね。体験談なんてさ、まあ俺、さほどないと思ったのよ。聞いた話ですとか、隣の教室でとかクラスかなと思ったら、我が体験しましたみたいな。え？ってのが多かったんで。やってるんだね、やっぱりね。やってるのよ。まずですね、ちょっとコメントから読ませていただきます。まずはですね、モンスターコウジさん。モンスターおじ、はい、ありがとうございます。多分キッカーでしょうね。いや、わかんないです。それだけではわかんないです。モンスターのコウジと来たらキッカーでしょう。はい、小学校の時、こっくりさんとエンジェルさん流行ったな。確か2000年だったかな。こっくりさんやってた同じ小学校の女の子が規制を上げながら裸で廊下走ったと。すごいね。こっくりさんが問題になりました。完全にやばいね、それ。これ、壊れたね。そう。裸で女の子が。うんうん、いや、男の子やったらまだわかるよ。年頃の女の子は。そう。うん、中澤さんも、例に取り憑かれたふりして、学校中を、四つん這いになって走り回ったって話がありますから、男やったらそう、まだわかる。うん、黒歴史で済むけれども、うん、女の子って。そうだね。ちょっとそれ、だってトラウマになるよね。そうね。もし、意識してないでやってたら。男の子やったらさ、お前裸なんなやーで済むけど、女の子やったらさ、わ、うん。おわ、おわ、ですよ。同窓会でも話せないね、その話。あ、おわ、おわ。あったかな、そんなんみたいになる。おわ。っていうでしょ。言葉がないよね。なんですけれども、そういう体験をした人がいると。それなんか取り付いたっぽいね。すごいでしょ。付き物系っぽい。続いていきましょう。ミカイトさんです。ありがとうございます。
友達が心霊スポットでコックリさんをしたときにっていう、ここでもちょっと乗っかってんのよ、うんうん、心霊スポットでコックリさんにあるんですって、うん、すごいですよね。よりやっちゃいけない感は強いよ ね、うん、質問も終わり、鳥居に戻ってもらおうと、まあ、最後は質問終わったらお帰りくださいって鳥居に返すんですよね、うんうん、それを戻ってもらおうとしてもなかなか戻ってもらえないと、うん、しまいには無理やり鳥居に思いっきり力を入れたんですって、帰れってこうにグーッとね、うんうんうん、でもビクッともしないんですって、コインがね、うんうんうん、へってなって怖くなって、うん、下にね支えてるその台を蹴っ飛ばして無理やり終了させたっていう、うん、なんだよその、うん、強制終了みたいな、強制終了あのファミコンの充電すごくない、でもこれセットボタンを押しちゃうみたいなさ、何なんだろうそれ、動かすために力入れるあるけど、うん、動かないから力入れるって、うんうん、ちょっと怖いな、それ俺強制終了の仕方が面白いなと思った、ね、そんな感じで終わるんだって椅子蹴り飛ばすっていうね、そうそう、いや面白いなと思って読ませていただきました。次行きましょう、はいはい、次はですね、木田さかなさんです、はい、ありがとうございます。うちの同級生も、うん、ちゃんと聞いてくださいよ、うん、シャーペンを膝にザクザク刺して止まらなくなって大問題になったもう意味わかんないけど、いやって思わない、どういう状況なんそれで、こっくりさんが学校で禁止になりました。多分取りつかれたのかなんかなっちゃって、うん、やった後かな、そう、膝をシャーペンでザクザク刺すってさ怖ー、何それ硬い部分、うんうん、柔らかくしたかったのかな、なんでだよどうしてだよなんだろうね土木作業員みたいなこと思わないでしょ、うん、怖ない、怖い怖い、なんだろう、ね、ザクザク刺すっていう、それ取りつかれたとしてもなんでって感じじゃない、そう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 、理由が見えないよね、そうよね、だから、うん、昔ね、あの霊が取り付いて、うん、霊が取り付いた瞬間だけその人は自分に、うん、要はあの自傷行為みたいな行動に走るっていう人がいて、うんうん、それはその人が自分を簡単に扱ったからね、霊が、ああなるほど、うん、だからこいつを放っつけてやろうって言ってそいつの体に入っちゃってそいつを傷つけるっていう話は昔ありましたけどね、俺を舐めたからだぞこの野郎っていうことね、で膝刺すっていうのありますけどね、あそれはじゃあちょっと理屈通るね、でももっとあれもそうかな、すっごいさ俺いじめられててさ、うん、いじめっ子が近づいてきてさ、うん、シャーペンをここの桃の部分にさ、うん、ザクッて刺すのよ、お前のね、うんうん、でパキッと折るのよ、うん、芯入ったままよ、うわーあるわそれ、うん、でヘッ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 て笑って、うん、ふわって逃げていったって話があるんですけど、うん、ほっくりかないやいや怖っ、理屈が通らなくなっちゃうよそれ、怖っいやお前の方が怖いよそれ覚えてんの忘れろよその絶対復習してやるからなお前覚えてろよあの時の芯刺されたものです、それと取れたの芯取れてないよって話なんですけれどもね、さあ次行ってみましょう、うん、次がですね、あのこういうのどうですかっていう案、あ案、うん、提案ですか、提案なんですけれども、はい、コタさんでいいのかな、コータさんかな、うん、はい、ありがとうございます。これ面白いんですよ、うん、すごいね作家的な案なんですけれども、うん、本当に思い込みなんだとしたら、うん、その場で適当に考えた高齢術をやらせても動く可能性ってありますよね、うん、こっくりさんを信じてる人をゲストに呼んで、お二人が考えたクソ適当な高齢術をやらせてみるって実験もちょっと見てみたいっすねという性格の悪いこの人ね面白いけど、うん、あの S だわ、 S ですよ、ひどい S だな、うん、ね、うん、でもすごい面白くない、俺がすげえやりたいやつだわ、あそうそう、ね、ひもさんが好きそうだなと思いましたよ、うん、めっちゃ楽しそう、そうですか、案として、うん、これでもあれだよね、うん、だから俺らの動画を見てる人にはもう無理だよね、あまあねだから、うん、見てない人で本当はマロさんとかでやりたいけど、すごい面白いですよね、うん、だからあの、まあ、僕らの共通の友人、うん、いや知人で、うん、あのいるじゃない一人ね、うん、ある人がいて、その人が、うん、まあ、島さん知ってるかもしれないですけど、その占いの代行やってたじゃない、うん、あそこでね、ね、でそれのコツっていうのが、うん、他のネットとかに上がってないような要は占いの方法でもって占ってますって相手に伝えるんですよね、あれね、オリジナルの占いをそうそうそうテンプレートでいっぱいあるんだけど、そうね、うん、でそれでもって送っていると、でそれでない方が要はどこにでもあるようなもので占ってもらってると思うと、うん、例えばまあ水晶や何やらって占ってもらってると思うと、うん、嘘やって思っちゃうみたいな、うん、オリジナリティある方があっちも信じるって話ありましたよね、わかるわかる、そうそう、除霊するって言ったじゃんあいつも、うんうんうん、先生って言われてるみたいなどうやら
寝っ転がりながらパソコンやってるやつが。そう。作ったやつが。うん。なんでだよって、ね。条例できてるからね。そうだよね。だから思い込みなんやなと思いますけれども。だからそうなんだろうな。どっかの国のすごい古典的なものを引っ張ってきたって言って、生の豚肉に手、指を突っ込んでとかな、適当なのやった方が、マジでリアルに思うんだもんね。そうね。血はなんとかで、みたいな。そう。俺らもそういう文言をさ、太陽から降り注いだ日を血に浴びせ、そしてあなたの胸へピットインみたいな。そうそう。いや、そういうことよね。そうなんですよ。いや、面白いなと思って。いや、すんごい性格悪いけど面白い。やりがいがある。そう。あの、作家として楽しいやつ。カルトドッキリみたいなやりたいね。やりたいね。やりたいですね。面白いな。はい。ありがとうございます。次行きましょう。次がですね、もう常連ですね。面白い。まこちゃさん。ありがとうございます。小学生の頃、キューピッドさんは数回やりました。恋愛に興味があることやっていましたが、最初は動かないので、みんながざわざわってなるので、私は動かしました。それから盛り上がったので毎回動かす役をひっそりやっていました。これも多分こっちのタイプだから、ね、性格的には。まるまるくんって私のこと好きですかね、イエスって自分で動かして、よかったじゃん好きだって、そう告ってみないよみたいなやつ。いや絶対そうよね。まこちゃさんが、いない時動かなくねってなった時あれそれ最悪のパターンだね。こっくりあの子じゃねってなった時が怖いけどね。それ逆に、よかれと思ってやったのでハブられる可能性とかあるからね。呪いより怖いから。あいつインチキじゃねみたいな。そうなんですよ。奥さんのね、あの友達のお母さんが若い時にこっくりさんやってたんですって。30年とか40年前ね。で、ほんと流行っててやってたら、急にですやってた人が、わーって規制上げちゃって、えってなってたらそのまま、結構高いね、まあ、あの、会やってたんですよ、学校のね。そっから、ふって飛び降りちゃって、頭から。窓からそう。亡くなっちゃった。へぇー。そのまま。コックリさん、やった人を死に至らしめるっていうケースを、奥さんの、まあ、友達のお母さんが体験して、亡くなるって、だから相当強いんだよね。まあ、強い念なのか、その単純に、催眠系だとしても強くかかっちゃったのかわかんないけど、取り付いたのかわかんないけど、姿勢が効くじゃん、飛び降りる前に、うん、高いからダメみたいな、そのさ、要はガードみたいな心のね、プロテクトみたいなのも全部取り払って、そのままふっと何もなく落ちちゃうってさ、俺結構すごいと思うのよ。それこそよく言う低級例っていうレベルでできんのかなって思うよね、それぐらい。そうね。いや、だからちょっとすごいなぁと思う。僕らも、ちょっと気をつけながらね、笑ってはいたけれども、ちょっと、注意しながらやろうかなと思っていますけれどもね。かなりですね、ちょっと怖い、まあ実体験から、闇バイトの情報まで、なんかね、結構あれよね、死体洗いだけじゃなくて相当数来ましたね。これたくさん来てるんですよ。はい、ちょっと読ませていただきます。はいはい。電柱14143ですね。はいはい、はい、ありがとうございます。小学校の先生に一番怖かったがいいバイトは何ですかって聞いたら、先生の友人が身元不明なご遺体を発見するバイトとおっしゃっていたと。写真を渡されて、プールいっぱいのホルマリンから浮いてくるご遺体を、特殊な防護服を着て探すという話。なんだそりゃ。一体発見につき5万円らしいですと。要はホルマリンのプールの中にたくさん遺体があると。その中から目的というか、ターゲットの遺体を探さなければいけないというバイト。身元不明の遺体をストックしてるってことじゃない？全体というかもう分かんないからどれなのか、なんか身元不明だけれども、もしかしたらそのご遺族とかがもしかしたらって来られてて、分かりますかみたいな感じなんじゃん。ね、でも損傷するじゃん、分かんなくなるかもしれない、ね、そうそれ見つかんのかなって思うよね。そうね、まあ、量にもよるか、まあ、そういったですね、まあ話からこれも面白いんですよ。1991年から2年頃に通っていた学校、す丸にある東丸大学の先輩からのつてで通称死体洗いというバイトの面接に行ったことありますと、内容は検体の標本のホルマリンの入れ替えに、伴う作業で、ケースの洗浄とホルマリンの破棄は危ないから先輩たちがやるので、並べてある内臓から用意されたタオルを
タオルでホルマリンを拭き取るというアルバイト。内臓を拭き取る、要は標本のにホルマリンがついてるから、うんうん、それを、まあ、落とすってことですね。入れ替えるから、綺麗にしたいってことだよね。そう、っていうものなんですって。うんうん、ほうほうほう、先輩からの、やっぱり、そういう捨てで。なんかね、やっぱそういうの多いよね。うん、口コミとかね。そうなんですよ。で次がですね、まあ、ちょっと近いんですけれども、稲葉志す、志さんですかね。名前ね。そうそうそう、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。某電車の会社からの依頼での遺体洗い、部位洗いをしたことがありますと。うん、損傷が激しいために、感染症予防のために、防護服をしっかり着用した状態での洗浄作業でした。うんうん、私はご遺体よりも防護服の厚さが無理でした。細かい砂などが皮膚に食い込んで取れないので、うん、洗浄時に取れなかった砂や石、ガラス等をピンセットで取らなければならず、うん、ご遺体を腐敗させないように、部屋は涼しいのですが、防護服の中は汗だくになるので、一日で汗もだらけになってかゆい思いをしました。へー。うん、1体3万円。かっこ部位が全部揃ってなくてもいい。状態が良くて30分から40分、状態が悪くて2時間近くかかることもありますと。終わると葬儀屋さんへ引き渡して終わり。へえ。いうものなんですよ。これすごいですよね。でも防護服つけるんだね。そうそう。大体。で電車でバーンってね、やったのをまあ綺麗にするという。でまずその遺体を拾うバイトがあるっていうもんね。あ、そうなんですよ。ね、そうそうそう。それとセットなのかな。もしくは逆その後の部署。こっから。うん、その秀さん言ってた、うん、マグロ拾いなんですけれども、うん、青井春さんです。ありがとうございます。青井春いい ね、うん、ね友人から聞いたのですが、うん、同級生の女の子が警察官になって初めての仕事がいわゆるマグロ拾い、うん、しかもその頃は手袋もせず、うん、素手で拾って全てのパーツが揃うまで終わらない最悪じゃんそれ。素手と聞いたら上司に、うん、当たり前だろお前、こんなんで値上げてたら刑事なんか務まんねえぞと言われたと。15年ぐらい前の話ですが、そう昔でもない、うん、素手とか違う意味で怖い。いやていうか2000年入ってるじゃんもう。そうですねいやいや相当最近よ。えぐいですよそれ。最初にやらされたらやめちゃわない？やめちゃう。やめるよね俺。マジで嫌だな。マグロ拾いね。そうそう、まあ僕が直で見た時は駅員さんが、うん、そうそうそう、警察っていうのと駅員っていうのと、うん、あとバイトその外部っていうのとかあるよね、はい、話として、うん、拾ってましたね。どうなんだろう。だからもう事件性があったらとかじゃない、ものによるのかパーンと押されたとかさ、喧嘩しててとかかもしれないですけどね、うん、もう次から全部闇バイト、うん、あもうじゃあ死体は関係ない、はい、うん、もう闇バイトです、はいはい、これかなりすごいんですよ、ね、これも募集しましたから、はい、うん、ナトアル14さん、うん、はいですね、ありがとうございます、うん、10年以上前に知り合いが体験した闇バイトは事務所の引っ越しバイトですと。おーおお、これはすごいですよ、うんうん、簡単に言うと、うん、ヤクザが事務所を移転するときにケツ持ちしている暴走族の中高生を数人呼んで、うん、荷物の積み下ろしをするだけのバイトはいはいはい、これ怖いよね。ありそう、ね、1日2万円と昼飯代5000円で3日間あったそうですと。あ、まあでもそんな悪くないんじゃない？悪くはないですよね、うん、でも怖いよね、うん、その話を詳しく聞いたら、昔引っ越し業者に頼んだ時にですね、うんうんうん、銃がポロリと出てきて口止め料で数百万かかってからあ、まあ、なるほどね、ね、ケツ持ちしている暴走族の中高生を使うよ、中高生で中高生か、うん、を使うようになったと、うんうん、であと羽振りがいいところを見せてヤクザ業界へのスカウトも兼ねているんですってよと。なるほどね。はい、でもさ、ちょっと怖いのはさ、持ってく最中に組長の大事にしてるもんとかをぶつけたりとかしてとかね。そうね。超恐ろしくないそれ。それこそさ、銃パクるんちゃう？もう。あ、とかね、出てきたらね。だったらね、うん。問題になると思うけど、そっちの方がね、ちょっと怖いけど。まあでも業者の方があれか。うん、数百万かかるっていうからね。まあ確かにね、問題あるよね、いろいろ。次もすごいですよ、うん。もうパンチ強いのが続くんですけれども、ゴイケさんです。ありがとうございます。はい、まあ死体洗いのバイトは知りませんが、職場の友人が、うん、聞いてくださいよ、うん、精子を売るバイトをしていました。精子ってのはあの男性の精子。それは生きる死ぬじゃねえだろうなそりゃそうだろう。精子、精子を売るバイトをしていました、うん、精子は美意識の高い富裕層の奥様方に需要があるらしくと、うん、
座薬のようにお尻に注入することで肌が若返るなどの効果が謳われているそうですと。はいはい、はい、その友人はボランティアで消防士のようなことをしているという理由で高く売れるとのことですと。ちなみに体育会系の仕事をされていたり現役のスポーツ選手の精子は倍以上するみたいですよと、精子にもランク付けがあって、はいはいはい、健康体だというと、そう健康体の要は精子をカプセルの中に入れて、うん、それをケツからトンと入れたら、うん、もう美容効果がいいと、うん、すごいよねクレオパトラの時代まあだからそうね、うん、何が怖いってやっぱ女のその美の意識というか そう、うん、そこまでして綺麗になりたいんだっていうところ、いや怖いですよね、だからセレブの皆さんに言いますけれども、カプセルじゃなくて直入れがいいらしいですよ。うん。まあまあまあ。そうね。一応そういう説もある。ね、うん、うん。はいはい。次なんですけれども、うん、望月あゆのさんです。ありがとうございます。はい。闇バイトというほどではないですが、気味悪いバイト面接に行ったことがありますと。はいはい。当時私は高校生で、メジャーな求人サイトにカットモデルで1万円ほどもらえるという仕事がありましたと。へえ。ね。うん、当時の世間知らずの私はこんなにうまい話があるのかと思い面接に行きました。確かに待ち合わせした相手はスキンヘッドで、服装も目立つ、いかにもヤバそうなオーラ全開の中年男性でした。ドタキャンしたかったのですが携帯番号を知られているので怖くても、まあ、やむを得ず会うことにしましたと、はいはいはい、過去のカットモデルたちの写真を見せてもらったのですが、なぜか全員坊主頭で全員女性、ね、びっくりして、それは怖いね、もちろん坊主にする気はなかったのでそう伝えると、いや坊主にしてもビッグとか被れば問題ないし、しばらくしたら髪の毛生えてくるから大丈夫だよと笑顔で言われましたと、うん、カットした後は撮影をすると言われスタジオの場所も案内されたのですが、もちろんお断りしましたと、うん、これ恐ろしくないですか。すごいね、そもそもカットモデルってお金もらえんだと思って、うん、あ、そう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 。あれ、ただで来てくれるとかだよね、多分。そうなんですよね。で、1万円もらって全員坊主なんですよ。うん、まあでも、単純に坊主が美しいと思ってるおじさんっぽいけどね。いや、俺さ、それで思ったのがさ、前さ、岸本さんとさ、ちょっといかがわしい DVD 行ったじゃない。どこ？うん。あの、ラムタラ。ああ、新宿、うん、行ったじゃない、うん、ラムタラでね、うん。なんか普通にアイドルも売ってるところと、もうえげつないの売ってるところあるじゃん。うん、あのコアなね。コアなところ、うん。で、あの、奥待ったところで2階でしたよね。うん、うん。2階の奥の方行ったらさ、うん、なんかもうほんまに、際物の際物のアダルトビデオしか置いてないのよね。そうそう、マニアもの。そうそう。で、その中でやっぱり、うん、なんて言うんでしょうね。こらきついなっていうものって購入するにしてももうほんま普通のアダルトビデオと比べても高くて数万円とか平気でするじゃん、うん、そう3万とか4万とかする。その中で2人で話したのが、うん、あのチンコ蹴りもあったけど、うん、金蹴りね蹴るだけの、うんうん、あったけど、その中でさ、うん、あの女の子が髪の毛を坊主にするだけの、うん、あったかも DVD あったよね、うんうんうん、俺それじゃないかなと思って、ああだから、うん、とん坊主にしてるところをじゃあ撮ってるんだ、隠し撮りとかで、でバリカンで、それはあるかもな、裏見たらさバリカンでただただ女の子が刈り上げられてるだけ、うんうん、だからここしか映んないのよ、首から上しか、そうそう刈り上げられてるだけっていうのを延々とずっと流し続けるっていう、はいはい、いろんな女の子 ね、うん、感じだよね、それじゃないかなと思って、あそれはありえるな確かに、うん、ちょっと怖いなと思って、うんうん、だからもしかしたら普通のアルバイトというか、まあ、闇バイトをしてるような感覚かもしれないけど、うんうん、それだけじゃなくて実はどっかで撮られてて、どっかでその動画自体も使われてるっていう、はいはいはい、二次使用じゃないけれどもっていう恐れもちょっと俺は懸念した方がいいんじゃないかなと思うんですよ、ね、確かに、ね、闇バイトは、うんうん、っていうのはあって、でも普通の求人に載ってたっていうのが面白いね、そうですよね、そうそう、うん、普通にじゃあ行く人多いんじゃないのっていう、はい、で私もね実は闇バイトしたことがありまして、うん、なんだ、はい、あのまあ田舎の話なんですけどね、うん、まあある田舎行きまして、うん、で夜中のね12時ぐらいに集まってくれって言われるんですよ、うん、ああ分かりました、いい分かりましたって集まるんですよ、まあ富豪の家ですよ、ものすごい家富豪、うん、で畑があるんですよ、うんうん、ね、それがねあの結構なんでその富豪はその畑で食ってないんですけど、うん、その中のおばさんかなんかがその畑作ってると耕してるって言って、うん、で収穫の時期だと、うん、収穫の時期が、まあ、数日後迫ってるんだけれども、うん、それまでにイノシシに食われないようにしたいと、うん、だからイノシシ避けしてほしいって言われて、うん、傘持たされて、うん、朝方来るんですよイノシシが、うんうん、それに向かって傘をファッて刺してその追っ払うってことですね、そう富豪が作ってる田んぼの、うん、まあ、ものいろいろを守るっていう仕事がありましたね、うん、それさ人じゃなきゃいけないの、いやもうかかしとかでもいいと思うけど、かかしとかでいいんじゃないの、でも食われたんじゃない前、あ、置いといてね、そうだから結構荒らされてたもん、
畑は、うん、なるほどね。で、まあ、それを守るっていう仕事がありましたね。数人でいくらなの？これがね、1夜で2万とか。おお、めっちゃいいじゃん。そうそう。で10時ぐらいまで、うん、朝のね、朝ね、朝の10時ぐらいまで、だから10時間ぐらい。うん、いいじゃん。高速って言っても、うん、ちょっとそう座ってはいいんですよ、うん、で来たらで、そんな頻繁に来るわけじゃないでしょ。1時間に1回とか。1日だけやったけど、うん、一旦来なかった。でしょ、うん、じゃあ座ってただけで2万もらえるってこと でもあれも、二次使用で、なんのこっちゃわからないイノシシに怯えながら、ずっと震えてる男性を、実は取ってて、ラムタラで売ってんじゃないかなと思って。フェチが。安心していいよ。そうラムタラ潰れたから。そう。いつ？最近。そうなんです。この影響で？この影響で。そうなんですよ。じゃあラムタラじゃなくても全世界に俺のイノシシにビビってる、傘持ってこうやって怯えてるっていう DVD が出回ってるかもしれないわ。あのマニアックがどこ行くんだろうなとか思いながらね。そう、ね。ちょっと感慨深いんですけど。直、うん、に売ったりとかもするらしいですからね。うんうん、あの太ってる人っていうのがね。すごい需要があるから、うん、かなり太ってる人は、ね、そう、あの町で捕まえた男と、うん、まあ、一夜共にして、うん、それを盗撮してて、うん、それを自分で売るっていう動画を、要は自分自撮りをってことでしょ。そう、うん、それもあるからすごいっすよね。奥田秀夫さんのね、小説の中のララピポっていう中でも、うん、その太ってる人が DVD ね、自分で売るためにセックスシーンを撮って、うん、動画を売るというシーンもありますから、うんうん、だから多分あれもね、もともとある話を聞いたのに、多分小説に落とし込んだと思うんですよね、うんうん、奥田さんも。なるほどね。だから闇バイト結構ね、うん、いろいろ種類があって、恐ろしいなと僕はコメント見ながら思いましたね。そうね。うん、てか、結構多いんだね。みんな、あるんだね、そういう話。すごいなって。で、身の危険、知っているにもかかわらず、やっぱお金がいいから、割がいいから行っちゃうっていう。うんうん、そういうのもね、怖いし、うん、いや、素晴らしいですよ、コメント。本当にありがとうございます。ね、本当に。僕はもう家宝にします。このコメントを全部スクショして。めちゃくちゃいいの来た。あるんだ。あるね、すごいなと思いましたよ、ね、ほんまに。こういうの見る人ってやっぱあるんだね、うん、あるのよね。長文なんですけど今回は体験談なので、はいはい、まあいいじゃないですか。はい、読ませていただきます、うん、はい、いきます。オッタースモールさんです、はい、ありがとうございます。今から約30年前、一人暮らしていた私は親から古いテレビを寝室用に譲り受けました。それは私が生まれる前からあった1959年購入の白黒の真空管3本足テレビ。すごいね。古いですよね。もちろん、リモコンなんてありません。私の若い頃テレビは結構高かったし、思い出のあるものだったからとても嬉しかったと。うん、テレビの外観も古い割には綺麗で、まだまだ普通に見ることができました。そんなある日の真夜中のこと、突然の大音量にびっくりして目が覚めてしまいました。ザーザーザー。寝起きで少しの間は頭が働きませんでしたが、音の大きさが意識を早く覚醒してくれました。やばい、これ近所迷惑だ。焦った私は早くテレビを止めようと体を起こし、テレビの方向に向きを変えた途端、突然の金縛りに見舞われました。無理な姿勢のまま布団の上に落ちてしまったので、痛くてたまらなくなりました。体は全く動かすことができない。声も出せない。自由なのは目だけ。金縛りを取るにもお腹に力が入らない。ただテレビのスノーノイズを眺めながら痛みに耐え、お経を唱え続けました。近所に申し訳なくてかなり焦っていましたね。どれくらい時間が経ったのかわからなかったけれども、突然ボリュームが小さくなって無音状態、うん、その変化になおさらテレビから目が離せない。テレビの画面からスノーノイズが少しずつ消えていき、白っぽい画面に変化していった。それから間もなく中央に黒っぽいものが浮かんできて、うん、そのものはだんだん鮮明になっていきました。そして完全に姿を現しました。首から上の男の人の顔でした。年は30代前半、痩せ型で髪の長さは歯医者さんぐらいで、軽く七三分け、眼鏡をかけ、目線はうつろで視線が合わないのがせめてもの救い。どうすることもできず、さらに強くお経を唱え、この男性が消えることを一心に願いました。それから少しして彼はだんだん薄くなって姿を消していきました。まもなく白い画面になり、安心していた途端にまたザーザーザーの大音量、画面がストーンノイズに戻り、少しずつ音が小さくなっていきました。
そして突然買っていたテレビが消えて辺りが暗くなりました。その途端に私の金縛りも解けてやっと自由になりました。すぐ布団から出て部屋の明かりをすべてつけテレビの電源を抜きました。時刻は午前2時ぐらいだったと記憶しています。遺伝なのか霊はたまに見ていましたが、さすがに怖かったので寝室のテレビの電源を抜き見ることは一切なくなりましたという、はいはいはい、お便りでございます。完全にもう心霊体験バリバリのやつですね。うん、そうなんですよ。古いテレビがまあ寝てたら急に大音量、うん、まずアイテムがいいね。そういいのよ、ね、古いやつが。新空間の白黒テレビってもうフィクションの世界じゃん、うん、俺らからするとないからね。でしかも結構古い階段系ではたびたびあるじゃない、うん、ガガガガガーなってなんかノイズ走って人の顔っていう、うん、 そうね、それをほんまに体験してる人がいるっていう、うん、いやこれなかなか世代を感じるわ、うん、でリアルなのがさ、大音量で辺りに迷惑ならないだろうかっていうのが頭一番に浮かんだっていうのがかなりリアルで、うん、あるじゃんそういう時って、うんうん、ですごいいい話本当に。なるほどね。その男性は知り合いとかやないんかなって思いましたよ。だからでも知り合いならわかるでしょ。いやその家族とよ。ああなるほどね、うん、いや古いテレビっていうからもらい受けてるわけだからね。そうそうそう、もらい受けてそれはその、うん、元々の持ち主やったとか、うん、なんかそのテレビと関連する人なんかなちょっと思ったりしました、うん、なんかね、うん、そんなに実害がすげえありそうな人でもなさそうな気したけど ね、 そうっすね、なんとなくだけど、まあテレビはなんか入りやすいって聞きますよ、うん、やっぱり電化製品はね、うん、電化製品は入りやすいって言います。だからすごい、うん、まあそのものというのが、まあ、古いテレビやったという今回の話なんですけれども、うん、いいアイテムです、ね、はい、次ちょっといきます、はい、バイリンさんございます。はい、と亡き父方の祖父母のことを思い出しましたので、いい入りですよ確かにね、うん、祖父母家にある靴箱の上には祖母が趣味で集めていた小さな置物がいくつも飾られていました。招き猫やら赤ペコ、七人の小人にスワロフスキーなど可愛いものがほとんどだったのですが、小物たちの中心に一つだけ錆びた薄い金属片が四つ折りの白い布の上に飾られてあるのにある日気がつきました。可愛らしい小物の中で浮いているその金属片が何かを祖母に聞くと、家内安全のお守りだよというものの、父と祖父は苦い顔をしてはぐらかされるため違和感を残しつつも、お守りということなので金属片の前を通るときはなんとなく手を合わせていました。そこから時間が経ち高校生になり、その間に祖父母が亡くなったので家などの遺産相続に関する話し合いが祖父母家で行われたのですが、ふと金属片の正体が気になり改めて父に聞いたところ、うん、お前もでかくなったしもういいか、あれはなお袋が親父を刺した出刃包丁の破片だよ。どうやら若い頃の祖父は、うん、女癖がひどく、うん、世話や家事などの疲労も合わさり、ある日我慢の限界に達した祖母が出かけようとする祖父の背中を刺したそうです。奇跡的に骨に当たり深く刺さらず命は助かったものの、うん、当たった際に包丁の先が欠け、その破片が体内に残っていたため、うん、取り出す手術をしたそうですと、うんうん、そのまあ破片を祖母は持ち帰り、もしまた浮気をすれば今度は必ず殺すという意味を込めて、出かける際に必ず目につく靴箱の上に飾って浮気防止、ひいては家内安全のお守りとしたそうです。また小物収集ももともとは包丁の破片をカモフラージュするために買い集めたのが始まりだったそうです。なるほどね、戒めだったんだね。うん、ゾッとするよねゾッとっていうか、いやいやコミカルじゃない。だってさ、自分がさ、うん、あの守り屋って言われてたから、その前通るとき、うん、まあ、毎回こうやって手ね、うん、合わせてる。でこれ何って言っても、いやお守りよっていう時もやし、うんね、それを聞いてた後ろでさ、うん、おじいちゃんやらお父さん苦笑い、うん、そりゃそうよな、うんうん、男側からしたら恐怖の対象だろうね。そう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 、うん、だっておじいちゃんもさ、家から出る時に、うん、自分の背中一回刺した、そうね、包丁がそこに飾られてるわけ。下手したらフラッシュバックしかねえなんじゃないかなと思うよね、その時の。そうそう、記憶震えて膝から落ちるんじゃないの。ねえ、玄関で命かかってるからね、うん、そのレベル的には必ず殺すという意味合いで置くっていう、うん、すごい面白いね。ですよ、これなかなかない、素晴らしいと思いますね。すごいですよ、方法としても普通に
映像化させてください。うん。むちゃくちゃいい、これはね。面白かった。面白いです。うん、次、いきます。はい。ディアスモンド P さんです。ありがとうございます。はい。赤いクレヨンの話が有名になりすぎてあまり話せなくなってしまったよく似た体験談がありますと。ほう。30年以上前の学生時代に友人から割のいいバイトとして荷物を残して住人がいなくなったアパートの片付け、うん、まあ、荷物の処分というのに誘われました。友人のおじさんがアパート経営をしていて時々そういう話が来るのだそうです、うん、友人と一緒に部屋に行き中に入ると壁が赤いのです、うん、なんだこれと思って近づいてみると壁にはびっしりと赤い文字で何かが書かれていました、うん、後で知りましたがそこに入居していたのは浪人生で、うん、ノイローゼで最終的には実家に引き取られたそうです。ハイパーグラフィアというとにかく文字を書きまくる心の病があるそうで、もう壁紙が赤いんかなって思っちゃうぐらい細かい字で壁に殴り書いてたっていう。なるほどね。ハイパーグラフィアという、まあ、精神病ですかね、っていうお話なんですよ、うんうん、これなかなか。そうだね、うん、まあ、下手したらっていうか普通の人だったら多分、うん、ゲシュタルト崩壊していくと思うんですよね、同じことずっとやってたら、ね、だから耐えられるっていうのはやっぱちょっとか精神がおかしくなってんだろうね。あと赤い部屋って思っちゃうぐらい全部書いてたのよ。落ち着かないよね、赤にしたら、ね、うん、すごいですよ。まあ、こういうね部屋 ありましたよという当たったんだね、たまたまそれでございます。続いていきます、うん、アシュラカラさんです。ありがとうございます、はい、どうも。物ではなく体の一部です、うん、娘の小学校で髪の毛の束が6年生の女子トイレに何度も落ちていた時があったみたいです、うん、その時によって違うらしいのですが、ゴミ箱、手洗い場、便器、床など長さ20センチぐらいで、束の太さが1センチぐらい、うん、かなり問題になって6年生の女の子一人一人の髪の毛を各クラスの担任が調べたのですが誰一人切られてなかったそうです。結局解決してません。未だにあの事件は謎みたいです。あんまり怖くない話ですが、怖い、怖い、怖い、めちゃくちゃ怖いですよ、うん、すごいよこれ、すごいんですよこの話。まず先生がチェックするのもちょっと気持ち悪いなと思ったけど、うん、でもすごいね。そうなんですよ、髪の毛の束がポンと置かれてあるっていう、まあ、俺最初に思ったのはいじめかなって思ったのよ、うん、あ、誰かのね、うん、髪切られてる子がいいんだろうなって思ったけど、うん、そうじゃないもんね。違うんですよ。あと量的にもね、そんな何個もやってたら分かりそうなもんだもんね、うん、いじめだったらちょんまげの幽霊じゃない？なんでちょんまげの？いやもうバツッと切られてさ、うん、ちょんまげ、あれも武士がちょんまげって思うの。武士がさ、うん、要は一番命より大事やんちょんまげって、うん、あれをバツッと切られたら武士じゃなくなるみたいなこと言うじゃない、うん、男でなくなるみたいな、はいはい、もうそれの幽霊じゃないちょんまげ。いやだからちょっと違うと思うよ、その束って言っても。乗り物にまつわる、うん、うん、まあ、不思議な話、うん、まあ、怖い話みたいなのがあればということで、募集したところですね、集まりそう、続々と過去最多レベルでコメントいただきまして、はい、前回も言うとったけどな、うん、あのだから更新されてるよね、常にですね。本当にわかんない、数えてないけどでざっくり、うん、すごい増えてきてます。あ、いやでもありがたいですね。ここ最近だから特にね、うん、増えてきてるんでね、ありがたいなということなんですけども、うん、はいはいはい、じゃあちょっと、読みますね。はい、お願いします、はい、いつも楽しく拝見していますと、はい、私は静岡出身ですと、うんうん、新幹線にまつわる話で、静岡市と富士市の境に位置する富士川を通ると、うん、不思議な現象が起こるという話をよく聞きました。うん、実際私も空気が変わったような体験をした覚えがあります。後に気づいたのですが、富士川というのはちょうど電力会社の管轄の境で、うん、50Hz と 60Hz の境目になっています、うん、心霊現象と電気や周波数との親和性はよく聞く話なので、うんうん、この周波数の、まあ、狭間で不思議な現象が起こるというのは納得できるような気がしましたと、うん、こちらの方はその電力会社の、うん、ヘルツが境目になっているっていうのが、うん、まあ、あるらしくて、それが原因なんじゃないかみたいな話をしてるんですよね。なんかでも
バックトゥーザフューチャーとかでもさ、雷の力を使って、うん、要は未来や過去へ行くっていうあったりしたじゃない。あのね、上の電線みたいなの使うやつ、ね。ダダダダダーンバンでね、あったりしたから、うん、電気の力でワープホールみたいなの作るっていうとか、なんか時空を歪ますっていうのは、うん、もしかしたらあんのかもなと、はい、うん。最近やってる人は結構ね、そうそうそうやったなと。つってやってるから、はいはい、ショー323からいただきました。ありがとうございます。乗り物に関する話ですが、はい、私は京都の御所の近くに住んでおります。おー、いいじゃない、京都御所。ね、職場まではよく自家用車で通っております。うん、あれは確か去年の2月頃ですが、うん、その日の前日、雪が降り、路面の凍結が心配だったので、私はバスで通勤することにしました。うん、バスを待ってる間、突然空気がビリビリするような感覚になり、変な雰囲気になったなと思っている矢先バスが到着しました、うん、目の前でバスの扉が開いたのですがあいにくバスは乗客で満杯、うん、まあ、無理やり乗れば乗れないこともないという状況でしたが何か様子がおかしいんです、うん、一番手前つまり私の目の前に立って乗っている女性の脇のところからその女性の胸から腰くらいまで、うん、ある巨大で真っ青な女性の横顔が覗いているんです。おー、結構怖いじゃん。ん？趣味の悪いデザインのカバンを肩から下げとるんかと思ったのですがその瞬間にその横顔がズルズルと脇から這い出てきて横目でキラッとこちらを睨むのです。おバスが止まって扉が開いてそこまでが20秒くらい、うん、思わぬことにたじろいでいると扉は閉まってバスは行ってしまいました。唖然としている間ほどなく次のバスがやってきて私はそれに乗りました、うん、そしてしばらく乗って2つバス停を過ぎ3つ目のバス停に着く直前あたりでバスが止まり動かなくなったのです。どうやら先に出発したあの満員のバスが事故を起こしたらしく、乗客を降ろしているところでした。中には怪我をされている方もおられるようでちょっとした騒ぎになっていましたと、うん、その事故と私が見た巨大な顔との関連があるかは分かりませんが妙な体験でしたということでございますけどね。なかなかなんちゅう顔してるんですか。いや本当にあの前回のお便り会も素晴らしかったですけど、はい、いやこんな良作が集まる良番組になったかととても喜んでおります、早瀬は。今、感慨深くなってたんですね。嬉しいっす。僕は、こんなにいい体験談が寄せられんのかと、こう連続で、はいはい。もうね、あれを超えるものなんてもうそうそうないやろなと思ったんですよ。うん、まあね、確かいいの多かったですよね。あるのだね。これちょっと怖いなというかね。いや、いい。まあまあ、おそらく理由はありそうっていう感じではありましたね。いろんな考察ができるじゃない、うん、バチバチっとしたなんかちょっと違う雰囲気やとか、うん、ね、その顔もそうやし、はいはい、でそれでね一番いいのはよ、うん、それで何かを感じて一回降りて別のバスに乗るっていう、うんうんうん、その発想よ素晴らしいよ発想というか、ね、まあ、うん、その満員で乗るかどうかの、うん、ね、あのまあ気持ちもどっちにしようかなだったんだけど、うん、乗らないを選択したってことね。そらすごいよ。ね、確かに感がいいんだろうね、そういう意味では。いいなあ本当に。ものすごいテンション上がったね、急に。いや素晴らしい、はい、ほんまに。ダイノンさん。ダイノンさんからですね。はい、ありがとうございます。キサラゲ駅とはまた違う電車での不思議な体験をしたことがあります。はい。高校生の頃電車に乗って塾に向かっている時。うん。電車内の電光掲示板に今止まっている駅名と次の駅名が出ていたのですが、うんうん、その次の駅名が見たこともない駅名で漢字が5、6字続いた名前になっていて、うん、あれおかしいぞと思ったと同時に周りにいた2組の女性も何あの駅名と話していて、うん、車内の雰囲気も怖く感じたのですぐに電車から降りました。少しパニックになっていたこともあり車掌さんに、塾の最寄り駅はどの線で行けるかと聞くと、うん、最寄りの駅より一駅過ぎていました、うん、それまでの停車駅の数的にも一駅過ぎていたのはおかしくもやもやとして気持ちに、うん、気持ちで塾に向かいました、うん、もう5年以上も前の話で少し記憶があやふやですがあの異様な空気感は忘れられないですという、うん、続くじゃない。いいのが。何やこれ。これちょっと、如月駅っぽ
ぽくない話が。むちゃくちゃいい話、これも。俺、ね、もなんか不思議で。一人じゃなくて何人もが気づいてると。二組の ね、女性たちが。ほんで、その、なんていうんですか。二人組か。塾、うん、通い慣れてるバスか。で電車。電車か、うん。電車で、ありえない話じゃない。ね。にってな、で、この人も同じで、違和感を感じて、ね、すぐ降りてるんだよ。で、要は、うん、あ、その後この電車に乗り続けてたらどうなったんだろうっていうふうにもちょっと取れるよ ね。俺なんてそんな気づかんからずっと乗ってしまうわ。ていうか、その駅ちょっと興味出ちゃって、うん、そこ降りたいとかなっちゃう、ね。そうそう。不思議な感じの駅とか、ね。本当にいい番組。自画自賛すいません。いやでも本当にありがたい、本当にありがたいです、ね、ありがとうございます。むちゃくちゃいいわ、この番組を作ってるのあなたたちですよ、本当に。めちゃくちゃいい、ね、これ、うん、昔もやってたので総作家説って、俺ら作家降りた時ありましたからね。皆さんの方がうまいんでっていうね、うん、めちゃくちゃ興奮してます、本当に。でね、ちょっとテイストが違うタイプも、はい、最後かな、これやっとこうかなと思うんですけど、はい、お願いします。アルプスの少女ハイジさんですね。ハイジから連絡くれたの？いい番組じゃない。ただね、はい、ハイジの字はね、うん、字だね。あの、え、ケツの字。何？おっさんかい。ダジャレみたいな。あんな大きいブランコ乗ってるからね、字なの。まあね、乗り続けてますから、はいはい。中学生の時に迎えに来てくれる父親の車と間違えて、知らない人の車に乗ってしまい、しばらく走ってから、あ、知らない人の車だ。と気づき、うん、謝って降ろしてもらったことはありますと、うん、腑に落ちないというか、今考えると怖いのが、怖いほんまに、なんで見ず知らずのガキが乗ってきてるのに、うん、注意もせず走り出したのか、うん、私は私でなぜしばらく気づかなかったのか、うん、あのまま降ろしてもらえなかったらどうなっていたんでしょうな、うん、ということでいただきました。ハイジさんですけども、連れ去り案件よね、これ。いや、これさ、うん、これリアルに怖い。怖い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 、いっちゃん怖い。これ怖いよね、言われんでそのまんま連れてく人って、うん、でそれを言われなかったらマジでそのまんま結構、うん、いやそうよ、行かれないよね、連れてかれるよね、自分でと思って。そうそう、あれ、うん、一緒やったっけ、岸本さん、何、あるなんかパーキングかなんかやった時にさ、うん、あの車に乗ってさ、覚えてる、ほんで、うん、奥さんがトイレ行こうって、そうそうそう、ほんで、おいおい、ほんなもう俺ら車乗っとくわって乗ってたのよ、うん、ほんな奥さんが来てふーって、うん、そしたら全然色も見た目も違う、うん、目の前止まってる車に乗ったのよ、うん、ほんなその人がそう見てた、おじさんがいたのよね、うん、なんかしてて、うん、ほんで自分多分一人で来てたのよ、そう、誰かが乗ってきたってことに怯えすぎてハンドル急にそうそうそうつって、いや俺らは、うん、俺らは俺らで恐怖体験じゃん。え、え、あいつどうしてんの？ってなるのと、でもおじさん側の視点に立ったらめちゃくちゃ怖いよ、ね。めちゃくちゃ怖いよ。知らねえ。急にガチャって開いて。中入ってる感じだもんね。入った入った。で、見えたもんだって目の前で。奥さんが中にいたのが後部座席見えて。入りかけじゃなくて。そう、ちゃんと入ったのよ。で、急に何も言わんと、バターンって閉めて、こっち来て、間違えた。もうそっからもういじってくれんなみたいな感じで。ね、俺らも、ちょっと笑っていいんだか、うん、なんて言っていいんだか分かんないみたいな空気になった記憶がある。でも、知らない人が後ろ乗ってきたらあんな風に驚くんだっていうの顔は分かったけどね。うんうん、なるよね。なるよね、怖いよ、うん。一人で来てんだから。なるなる。乗ってきたら怖いわ、うん。だって、殺されるかもしれないからね。いや、そうよ、最悪な場合。だからね、ちょっと、うん、そうそう。珍しいタイミングを見たなと思いましたけど、ね。でもそれも怖いけどね、子供のやつもね。古道さん。はい。ありがとうございます。はい、いつも楽しく拝聴させていただいております。乗り物に関する不思議な体験、うん。小学生の時にささやかながら遭遇したことがあります。私が通っていた小学校はスクールバスでの登下校でしたと、うんうん、ある日いつものようにバスで下校し、まだ先のバス停で降りる同級生の子たちにさよならの挨拶をし、自宅から最寄りのバスで、降りましたと、うん、するとバスが過ぎ去った後にいつもと違う異質な光景が飛び込んできました、うん、バス停から車道を挟んだ反対側にある空き地に黒いランドセルがポツンと置かれていたのです、うん、なぜと不思議に思い、駆け寄って中身を見ると内側に名札があり名前が書いてありました、うん、それは驚くべきことについさっき、先にバスを降りる私とバスの中で別れの挨拶をした同級生の名前でした。え、
当然ですが、その同級生はまだバスの中に乗って移動中のはずであり、うん、わけのわからない状況に置かれた私はとりあえずランドセルを持って帰宅しました、うん、その後親に相談し、ランドセルはこっちから持って行き返すことになりましたが、うん、状況を説明しても全く理解されず、むしろ私がいたずらをしたことを隠そうとしてるのでは、うん、と疑いの目を向けられるような空気でした、うん、ランドセルを返す際に持ち主の同級生に話を聞いても、うん、ランドセルが紛失したことに自覚がなく、うん、バスを降りる際に気づいて慌てふためいたとのことでした、うんうん、まるでランドセルが空間転移したとしか思えないような事態に、誰もが明確な答えを出せず、狐に化かされたかのようなありさまでしたと、うん、そのバス停は昔から黒い人影が現れると、その日必ず事故が起こるとか、付近で、火の玉を見た、すぐそばに鬼が金棒で開けたと伝えられた横穴が存在したりとか、少しオカルトめいたバス停でしたと。面白い、関係があるかは不明ですが、まあ、当時の私は理屈で存在、うん、理屈で説明できないことが世の中にはあるということ、うん、そしてそれを目の当たりにしたときは、自分たちは愚か、大人たちも無力であること、うん、この二つが、鮮烈に頭に刻まれておりますということでございました、うん、作家の方すごい上手いけど、ね、なんかすごい文章がね、すごいね、うん、説明が上手い作家の方なのかなだから創作家勢です、めちゃくちゃ上手いな、はい、うん、っていうね、まあちょっとなんていうかな、怖いっていうよりかはかなり不思議な話、うん、不思議ですね、で空間転移もみたいなね、はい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 、ところがあって、自分がランドセルなくなったタイミングがわからないっていうのも、うん、すごいことだよね、うん、そのだって担ぐか足の上に置くやん、ね、バス乗るときとかって、空き地にぶん投げる以外にね、ないもんね、可能性として、相当な肩の力よ、バスから掘り投げて向かいの公園に置くって、車道まででね、で無理な話だからね、これ絶対に、そうなんだよね、うん、でこれの俺リアリティを感じたのは、うん、大人たちがみんな自分を疑うってところ、ね、あ、そうそう、疑いそう疑いそう、分かったから、うん、もういいから早く謝りっていう感じ、そうそう、なんかね、その辺が俺はリアルだなと思って、うん、面白いと思いました、ね、だ未だにみんな思ってるんでしょうね、うん、そうそう、ランドセル泥棒やってそうそう、あだ名でランドセルって言われてる可能性ありますから、そうそうそう、同じような経験あるから分かる疑われんのやっぱり疑われちゃうの、ね、うん、分かる分かる、すごいのが揃いました。おだからもう結構今回やばい回っすね、皆さんが体験してることが、うん、じゃあ多い、そうっすね、もしかしたら、うん、バン食らうかもしれません、それでやっていきましょうじゃあやめた方がいいんだけどやんなくていいんだけど、とんでもないですよ、うん、そうっすか、はい、はい、いきます、秋あかねさんです、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、刑務所の配線工事に行ったことがあります、お、配線工事、まず刑務所敷地内に入るときにボディチェックされて、うん、車の下まで覗かれました、おお、なんかもったいるんちゃうかと、うんうん、ね、受刑者にもしかしたら渡すんじゃないかとかって思われかねないと、うんうん、これすごいですよほんまに、なんかね、海外みたい、うん、うん、必要な工具だけ数をチェックされて持ち込みできました、うん、刑務所内で作業していると遠くから1212122と聞こえてきて、うん、ああ本当にテレビで見る通りこんな感じなんだなーと、そちらを見ようとしたら刑務官に見てくださいと瞬間で釘を刺されました、はいはい、作業をしていたのが冬だったこともあり冷えてトイレに行きたくなったので、刑務官にトイレに行ってもいいですかと聞くと、うん、ではこちらへと案内されたのが、うん、受刑者用のトイレ、おおすごい ね入れたんだ、刑務官用じゃないの、うん、中はほぼ丸見え、刑務官に凝視されながらの排泄に便器に貼られた談笑禁止のシール絶対に悪いことはしない、捕まりたくないと思いましたっていう、すごくない、おーすごいね、その仕事っていうよりかはまあ体験だね、はいはい、そうっすね、たまたま場所が特殊だったっていうことね、うん、そうね、うんうん、面白いわ、でもプライバシーはないのよ、やっぱもうあれなんだね、うん、丸見えなんだね、丸見え、まあ、丸見え、解説ぐらいはね、そうですね、ゆっくりしたいけど、実際入ることはなかなかね、そのないから、やっぱりないよ、なかなかね、うん、難しいっすね、はい、まあそんな話が来てまして、これが一番軽いやつですからね、うん、ね、うん、面白いけどね、すごいですよ、ワクワクするわ、はい、はい、次いきます、香里さんです、いただきます、はい、私はラブホテルで数年バイトしたことがあります、
従業員含めいろいろ闇が深い世界でした、うん、勤務中にお客さんが従業員の部屋まで逃げてきたり、うん、未成年の女性が無理やりホテルに連れ込まれて助けを求めてきましたと、うん、その後薬物中毒の男が従業員の部屋まで乗り込んでくる数分前にロッカーの中に女の子を隠して鍵をかけて男がベテランのおばちゃんと喧嘩してる最中に通報しました、うん、おばちゃんはそんなことが多々あったのか慣れている様子、うんうん、他にも斜め前のホテルがガス爆発を起こしたり、うん、向かいのホテルで殺人があったり本当に濃い数年間でした。これ日本、うん、ブラジルとかじゃんこれまあでも多分都内じゃないかな。あ本当に、うん、結構そういうのね俺も知ってる。知ってんだ、うん、従業員もこっちもさんが投稿した違うけど違うよね、うん、でもかなり過激そこ、うん、香里さん違う違う、で俺が女の名前出す従業員も私以外はベテランのおばちゃんだったのですが、うん、5人中2人が前科持ち残りの3人もあるっちゅう、うん、5人中5人がもうやばいそれはひどいな、ね、俺聞いたところでもそんなんないな。家族から見放されていくところもないような経歴のおばちゃんでしたと、うん、ちなみに全員おばちゃんは保険証を持ってない人たちいやめっちゃ笑うじゃんこの回不幸好きやの人のいやすげえなそこと思ってね。掃除する部屋には、うん、数回に1回は注射針と注射器セットが捨てられていたりと、うん、ね、わかりますよね、うん、部屋中に排泄物が落ちていたり、うん、床に真っ赤なろうそくのろうがこべりついていたりと面白かったです、うん、もう完全に風俗街近辺なんか言うもんね。排泄物があってそれを、うん、手で直で捨てれるなったらプロだみたいなそんなことはないけど聞きましたよ僕は。別にビニール使えばいいと思うけど、うん、でなんかゴム手袋をつけても早いから、うん、まあね、慣れちゃうんですよね。スッとちょっと捨てるっていうのがもうプロやって話は聞きましたね、うん、香里さんからのコメントでしたどんなとこ勤めてるんだよいやもうなんでそこに彼女が行き着いたのかっていう。いやすごいよ。彼女も保険証持ってるのね、うん、ちゃんと大丈夫。でもそれには明言なかったからもしかしたら持ってないのかもしれないしいやでもラブホテルはねすっごいブラックが多くて、うん、でもねあのめちゃくちゃなのよ、うん、あの本当に人として使わないみたいなホテルもあるから、ね、面接時にさ履歴書入れないところが多いかったりするよ、ね、うん、そうだね、うん、だまあそうなるよね必然的に、うん、であれなんですよね、初めてやりますっていうのがあんま入れないのよね。どっかでやってってじゃないと入れないのよ、うん、経験者がね。即戦力じゃないと入れないっていうイメージが強いですね。一回僕行ったんですよ。あ、そうなんだ。面接。一回だけ若い時に行ったんだ。働こうと思ったんだ。いや、なんか経験値をちょっとね、うん、積もうと思って行ったら、うん、なんか初めてって言われて、うん、こういうとこみたいな、うん、で僕も渋谷のあの丸山町の近くですよ、うん、であそこたくさんあるじゃん、うん、で行ったんですけど、まあ、無理でした。もう何件か行ったけど全部無理だったうん、そうなの。あのね、もうおばちゃんコミュニティがあって。うん、そうなんだ。で、あのね、紹介するんだよ、うん。ここが空いたっつったら、うん、他のおばちゃんにここが空いたよっていうのを口伝えでやるから、からおばちゃんだけで回るようにしてあるんだよね。うん、全然ダメでしたね、だから。そうだ、若い人は入らない方がいい、むしろ。うん。あの、こっから、うん、マジで怖いやつになります。あ、ほんと、まだ全然あるんだ。はい。はい、いきます。続いて、はい、樋口智敦さんです。ありがとうございます。ありがとうございます。死なないだけ良かったと思いますと。僕のね、体験談を聞いて。すげえ入りだね。すごいですよね。神様みたいな、うん。ちょっと違いますが、似たような職場にいました。うん、ホームレスを連れてきて、衣食住を提供して、月3000円で雇ってて、うん、保険かけて、殺すんです、うん。僕の前の職場ではバンバン殺されていました。うん、足場から突き落として殺しちゃうんです。死因は作業中の事故死でした。はいはいはい、保険をもらうためにホームレスを雇って、はいはいはい、で、まあ、作業場から突き落として殺すっていう、うん、工事系だよね。だからあのビルとかのね、かなり恐ろしいですよ。結構ドラマとかでそういう話あったりするけど、うん、あるある、まあ、実際にはね、やっぱなかなか出くわさないからね。そう、闇金牛島くんでも車に飛び込ましたりしたじゃん、うんうん、そうそうそう、ね、相手方のね、そう、マジであるんだっていう。でもホームレスなんだね、うん、そうですね、うん、でもホームレスに保険入らしてっていうのは結構あるパターンらしいですかね、最近だと。聞き込みするとね。次いきます。ミッチェル C さんです、うん、いきます。昔父親の勤めていた車の部品を作る工場で、
労災保険金、障害者保険をもらうために自分で機械に指をわざと挟んで切断する人は結構いたみたいです。指の中でも親指が一番高い金額をもらえたみたいです。そういう人が増えたので現在では審査も厳しくあまりもらえなくなってしまったみたいです。いやマジで恐ろしいよこれ。仕事って言うのかこれ。いやわかんないけれども、だからまあ、千代さんもね、さっき話しましたけれども、こう黒い家の指狩り族じゃないですか。うんうん、ね、保険で働いてる人が、指狩り族で指を買って、それで保険をっていうので、うん、あれ、もう作り話だと思ったんですよ。うん、フィクションのね、だって、保険をもらうためにさ、その何百万しかもらえないのよ。うん、のために指一本落とすってさ、うんうん、考えられなくって、うん、指一本あったら数百万稼げるじゃん。うん、そうだよね。以上の価値あるじゃん。まあまあ。生活しづらいのよ、だって。まあだからもうすでに、うん、すぐ返さなきゃいけない金があるとかだったらね、借金考えられるよね。うん、昔は生活保護がなんかもらえるみたいなのがあったんだよ。はいはい、そうなんだ。だからそういうのもあんのかもしれないね。じゃあめちゃめちゃ恐ろしいです。ありがとうございます。これはすごいです。最後ですね。はい。もうかなりブラックです。うん。ちょっと読ませていただきます。はいはい。はい。ジャングル K さん。もうブラックでしょ。いや、まず別にブラックじゃない。ありがとうございます。ジャングル K さん。はい。ちょっと長いです。はい。私は3年ほどある花屋で働いていました、うん、そこのオーナーは2代目で、もともとはオーナーの父親が始めた店とのことでした、うん、その父親が店を始めた当時、その土地を仕切っていたのが、うん、裏の家業の方だったらしく、うん、小指のないおじいさんやそっちの系のらしき人が定期的に花を買いに来ていました、うん、私以外は女性のスタッフということもあり、青果市場の仕入れや配達は私がやっていました、うん、配達の中でも一番気を使ったのは、定期的に裏の家業の方たちの自宅に胡蝶蘭を届けに行くことでした、うん、胡蝶蘭が一輪でも落ちてしまったら取り返しがつかないので、オーナーは何かしら理由をつけて私に毎回配達させていました。すごいな、うん、裏家業の方の自宅は大体が監視カメラが数台設置してあり、なぜか表札の文字が読めないように、うん、わざと書き消されているような家もありました。そういう方は名前がバレてしまったら狙われたり危険なことがあるからかなと私は勝手に推測をしていました、うんうん、また何も聞かされずに病院への配達をさせられた時には、映画のワンシーンのようにベッドに親分らしき方が横たわっていて、その周りにはジャージ姿の数人のこわもての若い衆が立っているなんてこともありました、うん、親分らしき方は包帯を巻いていて、病気というよりは怪我をしている様子だったので、うん、抗争か何かがあったのかなと、これも勝手ながら推測をしていました、うん、その他にも夜の店やお寺への配達なども多く、某有名宗教団体への花を定期的に届けにも行っていました。そこでは勧誘などされることは一切ありませんでした。いろいろな場所へ配達もしていきましたが、特に心に残っているのが、某有名中華チェーン店の社長への葬儀用の花を届けに行った時のことです、うん、ちょっとことはちょっと言いませんけど、はいはいはい、うん、その社長は、うん、射殺して射殺されておりどことは言いませんけれども、もう、まあ、どことは言いませんけれどもね、はいはい、対外進出の問題、うん、跡目争い、資金問題などいろいろなことが言われていますが、いまだに犯人は分からず未解決事件として扱われていて、当時は大々的に報道されていました、うん、私が葬儀用の花を届けに行くとなったいきさつとしては、もともと月に一度その社長さんのお姉さんの自宅に胡蝶蘭を届けに行っていたので、その関係からです。社長が亡くなった現場はその会社の本社の前で、葬儀場も本社内ということもあり、本社の前には立ち入り禁止の黄色いテープが広い範囲で張り巡らされていました。報道陣が現場に入らないよう警察が押さえている中、私は黄色いテープをくぐり本社内の葬儀場に花を届けに行き、戻ってってくると、うん、多くの報道陣からマイクを向けられて、すげえ、ね、うん、関係者の方ですかなどと質問されましたが、私は無言で立ち去りました、うんうん、その後親族の方の自宅へも花を届けに行ったのですが、うん、玄関を開けると数人の親族の方が離れた壁の後ろから顔だけを出して、うん、怯えているように警戒しているような様子で、何も言わずにこっちをじっと見てきました、うんうんうん、なるほど、うんうん、
私は花を玄関に置き、お辞儀だけして立ち去りました。これは推測ですが、親族は報道陣の執拗な密着に疲れていて、私を報道陣と勘違いしたからそのような対応だったのか、それとも誰かに狙われているかもしれないと感じたからなのか、真意は分かりません。ただ本社内の葬儀場の中にいた幹部のような方はかなり落ち着いた様子だったので、私はまた勝手な推測をしてしまいました。いくつかの考察系のチャンネルで社長のお姉さんのこともいろいろ書かれていましたが、私個人としてはとても愛想のいい方だなと感じていました。その他にも私はその花屋で小指を落としかけたり、裁判所に行く羽目になったり、オーナー絡みのことだったり、いろいろありましたが、長くなりそうなのでここでやめておきます。まだ全然ありそうじゃん。という、まあ、ラストのお便りなんですけれども、こんなところに送るもんじゃねえよ。いや、そうよ。警察に送るやつよ、これは。文春買ってくれるような内容じゃないの、これ。買ってくれますよ。すごいよ、これ。あなた、大金をドブに捨てましたよ、今。してないけど、わかんないけど。これ、本当に大丈夫かなってちょっと思ったもんね。そうです。話聞いてて。はい。まあ、タブーに近いからね、ちょっと、喋っちゃいけないような内容が多いですよ、これ。大手や、こんなもん。うん、ねえ。ほんまに。あんまりどこまで、本当だよね。なんか難しいな。どう言ったらいいんだろう、みたいな。ね、すごいわ。でも、親族が怯えてたっていうのは、俺も明らかに狙われてるっていう方向で思ったわ。はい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 、うん、いや、僕もそう思いました。うん、ね、自分もっていうことなんだなって。うん、報道陣って、家の中までは入ってこれないじゃない、うん、だから、まあ、お花を届けに来られてたっていう時点で、うん、何かしらね、その部屋の中に入ってくる人って、やっぱり、ね、狙ってる人としかやっぱり思わないんじゃないかな、顔だけ出すっていうのも。知らない人がね、うん、入ってきたらってことだよね。そう。うん、いや、恐ろしいですよ。その花や、面白いなぁ。でさ、黄色いテープの中入っていくってどういう気持ちなんでしょうね。こうやってね。うん、もうあの、刑事ドラマの殺人現場ぐらいだもんね。うん、見たことある入ってくの。花持ってんの入ってんのか刑事ドラマで。あんまないよね。ね。まあ、だって、そもそも解決してないのがもう闇が深いよね。そうですね。そもそも。未解決ですから、捕まってないですからね。うん、まあそんなですね。そういう、なんていうんですか、やばいところに花を届けるという、映画できそうよね。花屋っていう。そろそろ俺らいらなくなってくるんじゃないかっていう状況になってきましたね。俺らの口を通して、なんかチープになっとらんかい、これ。ねえ。満足されてます僕らの口で。思ったわ。いや、ほんとそうよ。なんか、ね、凄腕のアナウンサーとか、そういう人らの口返した方がいいんじゃないのかっていうような話になってきたんですけど、まあそこまでチャンネルが盛況したってことですかね。そうだね。ありがとう。皆さんのおかげでいいです。もう、ストーカーの話がたくさん来てまして。ストーカーにまつわる話を募集したんですよね。やられたはいいんですけど、うん、被害者ね、僕ストーカーなんですけどみたいな、うんうん、とか、加害者側からも来てるんだ、ところで僕はストーカーですみたいなのを来てて、ちょっと面白いものがね、うんうん、まあ、面白がっていうのか分かんないけれども結構あったので、はい、ご紹介させていただきます。はい、一人目ですね、はい、M 岡本さんです。ありがとうございます、はい、松野正也さんです。はい、ありがとうございます。どこの人かな。いつも楽しく拝見しています。心霊体験などはありませんが、唯一ストーカーされたことが一度だけあったので、うん、話させていただきます、うんうん。僕が小学3年から4年の頃だったと思います。うん、小さいんですよね、うん。友人と2人で朝7時頃に合流して遊んでいました。団地だったのですが、塔と塔の間にブランコと鉄棒しかない小さな公園がありました、うん。その公園を横切ろうと歩いていると、公園の中にあるブランコにホラー映画に出てくるような長い黒髪の痩せこけた女性がじっとこちらを見て座っており、うん、僕と友人はその女性と一瞬目が合ってしまいました。うん、二人とも恐怖し、振り返らないように早歩きでその場を去りました。うん、そういう体験をした後だったので興奮した僕と友人は学校で早速その出来事を話しました、はいはいはい、その翌日ぐらいだったと思います。今度は学校の真横くらいの狭い路地を友人と 3,4 人で歩いていた時でした、うん、前から先日見た長い黒髪の背こけた女性が歩いてくるのです。おその友人の中に先日一緒にいた友人もいたので、うん、この間の人だと目を見合わせ、うん、気づかれないようにドキドキしながらそっとすれ違いました。うんうん、ちょっとドキドキするんだよね。ね、うん、
歩いた先の角を曲がり、友人らと、うん、今通り過ぎたの、昨日話したホラーみたいな人だよと興奮気味に話していたら、次の瞬間、うん、通り過ぎたはずのその女の人が角を曲がり引き返してきたのです。そこでその場にいた全員がその女性と目が合って、走ってその場から逃走しました。少し忘れた頃に後ろを振り返ると、少し離れたところにあの女性が立っているのです。うん、すごいね。そこから危害を加えるでもなく、ただ気づけば同じルートをついてこられるといったことが連日続きました。あ、続いてんの。数週間経つと気づけばもうその女性を見ることは二度とはありませんでした。うん、結局あの女性が何者だったのかわからないままこの出来事は自然消滅しました。うん、あれから10年と少し経ちますが、あの痩せこけた顔は未だに鮮明に覚えています。という。なるほどね。幼少期のトラウマみたいになってるね。そうですね。うん、何が目的かわからないんですよ。なんかだから、うん、あれだろうね。その目合った瞬間、うん、なんか感じるものがあってんじゃない？子供といえど。とか、もしかしたらだけれども、うん、その亡くなった息子にそっくりとかさ。うん、ああ、そっちか。痩せこけたっていうのが、要は子供かなんか亡くしてしまって、もうどん底で、そう、ご飯も食べられんくなって痩せていって、たまたま公園で座ってたら、ふと歩いてきた二人のうちの一人がすごいそっくりやったらさ、ついていくよね。まあまあまあ、見守っちゃうよね。僕らついていくんですよ。もしかしたら、いや、あれ、私の息子なんじゃないかな、本当に、とかっていうふうに、思っちゃいかねない、俺だったら。なるほどね。うん。そしたらもうついていくよね。あと、あれよね。生きてる人かどうかは分かんないなって思ったわ、ちょっと。分かる。それもね、うん。なんかそっちに捉えそうじゃないと思って。まあね。シチュエーション的に。まあでも怖いですよ、うん。あれ怖いですよね。曲がったと思ったら角でひっくり返してまた戻ってくるっていうの。うん、そうそうそう。それは完全に追われてるってことだからね。そう。完全にホラーだからな。でも学校も、もう多分そのあたりそこしかなくって、ここ通るってことはこの学校やろな、みたいな。ねえ、だから目的がね、ないところとかそうなるよね。で、何時頃帰るって分かってて、あの公園で遊ぶっていうことは、ここが順路やから帰るまでにね。そしたら、もうそこら辺うろうろしてりゃ会えるだろうっていうので多分会えたんでしょうね。そうね。ずっと待ってたんだろうね。俺はそう思うけど、と思うと、その女性がずっと朝から晩までそこら辺張ってたんかなって思うと、込みで怖いなと思って今回選ばせていただきました。そうね。ちょっと怖いというかね。怖いですよね。では、続いていきます。RT さんです。ありがとうございます。はい、さん、岸本さん、こんばんは。いつも楽しく配置をさせていただいております。ストーカーの話ですが、うん、期間は中学2年から高校2年まで約4年間です。うん。また若いな。若いのよ、ほんで。うんうんうん、高校で一回切れるけどね、卒業したらね、普通。うん、高校までも。中学から高校ってかなり変わるからね、環境が。そうなんですよ。変わらないのよね。すごいですよ。違いは、うん、実家に夜22時になると電話がかかってくるということでした。うわ、嫌なパターンだな。コールは4、5回、うん。電話に出たこともあるんですが、ずっと無言で気持ち悪くて電話に出なくなりました。うん、ただ4年間、欠かさず電話があったので、うん、私含め家族全員が慣れてしまい、電話が鳴ると、ああ、もう22時か、という感覚になり、すごいよね、これもね。アラームじゃん。ね、うん。電話以外、実害もなかったから、そんな風に思っていました。はいはいはい。ただ、ある日、昼間過ぎに電話があり、出たら男の人から、2000年10月、丸日丸時頃、赤色のワンピースを着て、てんてんてんと延々と語り出したのです。どうやら4年間私の観察日記を読み上げているようで、その時にストーカーを受けていることを知りました。電話の板伝だけかなと思ったら、普段歩いているところとかも全部ついてきてたという、その時の日記をつらつらと読み始めるという。過去のことがもう全部明確に分かってるんだ、その人。あれもあれもあれもこいつやったんかという答え合わせができたんですね、そこで。他にも、私の自転車のサドルを自分のと交換したとか。キモ。ね。自分の分身人形をポストに入れたとか、言い出しました、うん。やばいね、そいつ。思い当たることがあったし、どうしていいかわからないので、これまだ続けますかと聞いたら、ストーカーは、もう、君は大人になったから、しません。と言われ電話は切られました。それからはアラーム代わりの電話もピタッとなくなりました。勝手にストーカーされて振られた話でした。という。どういう意味なんだろうな、最後。俺が捉えた捉え方だと、あの、もうあなたは大人だから、もういいってことだと思ったの。その、ロリで。もう大人になっちゃうと、もうあなたはつける価値ないですよっていう感じの言い方なのかなと思ったわ。
僕はちょっと一個それにプラスあって、うん、大人っていうのってで高校2年で辞めるって意味わかんないんですよ。だったら高校3年まで行くやろと思ったんですね、うん、今一応そこまでがね、うん、大人ラインかなって思う、ね、だと思うんですよ、うん、だけど高校2年の時にある日急に来たっていうことは俺彼ができてお泊りでもしたんじゃないかなと思ってなるほど、ね、俺それで大人になったって言ってんのかなって思っちゃったんですよね。まあその可能性は全然あるね、うん、普段からまあ張りまくってるから彼氏ができたりなんなりでちょっと大人になってしまったからちょっと僕もういいですわってなったのかなと思っちゃいました、うん、多分そうだよ、ね、中学校からだもんね、うん、始まってんのがだからそうなんですよ、うん、いくつぐらいのことなのかね、結構上じゃない、上っぽいよね、でも、うん、この話聞くとね、うん、っていうお話でした。はい、次最後でございます、うん、いきます。ジュリーナ小塚さんです。ありがとうございます。ありがとうございます。これね、うん、むちゃくちゃ気持ち悪いです。うん、広いんで、うん、話がね、本当に、うんうん。ちょっと気分害すかもしれないですけども、ちょっと読みませていただきますね、はい。ストーカーではなく、アプローチされたになるんですけれども、うん、私は団地に住んでいたのですが、私が中学生の時に毎日のように、うん、団地の下で友達とおしゃべりをしていました。うん、ある日、一人のおじさんが近寄ってきて、うん、私たちに、僕は病気で体の半分が麻痺しとるけ、抜け連携いつも介護のおばさんが抜いてくれるんじゃけど、おばさんも嫌じゃけ、君たちが抜いてくれんかな、5000円で、と言われました、うん、確かにそのおじさんは歩き方がいつもビッコ引いていて、うん、確かに半分麻痺していると思います、うん、私は無視し、友達がおっさん何よん、キモいんじゃけどと反撃していて、そしたら何も言わないで私に向かって君にやってもらいたいんじゃけどと言われゾッとしましたと。気持ち悪いな。友達何人かいたけれども、選ばれちゃった、選ばれてるんですね、ターゲットがね、うんうんうん、その日は気の強い友達がもっと反撃をし退散しました、うん、その話を家に帰って家族に話し、キモーくらいの笑い話で終わっていたのですが、次の日の朝起きたら母がすごい顔をして、うん、今日は一歩も家出んといてと言われましたと、うん、ん？と思いながら理由を聞くと、うん、そのおじさんが朝早くから家にピンポンをしてきたらしく、うん、母はこんな時間に来る人なんておかしいと思ったらしく、ドアの覗き穴を見ると、うん、おじさんが立っていたと、うん、で母は昨日の私の話でしたと思い、かっこ半分麻痺してるので特徴はあり、うん、家から出るなと言って仕事に出かけていきました、うん、まず団地なので部屋数はたくさんあるし、私の家は4階なのでそこまで半分麻痺した体でピッコ引きながら登ってきたのにもびっくりです、うん、その日は家にいようと決めました、うん、親が仕事に出かけ家に一人の時、うん、10時頃にまたピンポンとなり、はい、ビクッとなりましたが、私の家は通販大好き家族なので毎日のように宅配便が来るので宅配かなと思い覗き穴を見るとそのおじさんが立っていました。うわ、うん、怖いけど気になるので音を潜め覗き穴をずっと見ていると、うん、何回も何回もピンポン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 と押してくると、すごいな、で押した後に帰っていきました、うん、次に12時頃にまたピンポンが鳴り、覗き穴で覗くとまたそのおじさんが、うん、また繰り返しピンポンピンポンピンポンと押して帰っていきました、うん、その後も2時4時と2時間おきにピンポンを鳴らしてきて、怖くて怖くて、それすごいね。その後6時頃にまたピンポンが鳴り、その時は母の彼氏が出てくれました、うん、するとまるまるちゃんいますかと私の名前を言ってきました、うんうん、どうやって私の名前をと思い、私は隠れて聞いていたのですが、うん、母の彼氏がいませんが何かご用ですかと言うと、うん、遊ぶ約束をしていてでも会えなかったので、うん、手紙を書いてきましたと言い、母彼氏はならその手紙を渡しておきますよと言うと、いや、いえ大丈夫ですと言い帰っていき、男性効果なのかそれ以降来なくなりました、うん、たくさんある団地の中でどうやって私の部屋を見つけたのか、名前を知ったのもどうやったのか謎ですが、ゾッとしました、うん、という話でございます、うん、はいはい、かなりゾッとしますでしょうね、その状況はいや、かなり気味悪いですよね、時間置きやばいな、そうですね、体に障害を持っていて、うん、いつもは家に来てくれてるおばさんに抜いてもらっとんじゃけど、おばさんやったらもう飽きてしもたからちょっと君抜いてくれんかなっていうその発想、うんうん、誰もが抜いてくれると思っているその発想まあね、そのね、怖いです、その自分に権利があるって思ってるのが嫌だよね、その俺が選べるっていう感覚、まあ、ほんで
4階まで足悪いのに、それを引いてくるっていう、うん、もうその、どうしても脱いでほしいという欲。はいはいはい。すごいですよ。それさえも本当かなって思っちゃうけどね。うん、まあね。その、引いてること自体が、うん、その、同情を引くためとか。はいはいはい。ほんまあんま悪くないみたいな。そう、だからカイザー総勢だよ。ああ、そういうことか。最後、曲がり角でこうやって、吸ったりとかですね。車乗って。うん、でもそんな感じがして、ちょっと怖いのよね。それぐらいぶっ飛んでる気がする。うん、僕は、本当に悪くあってほしいですね。あ、それは、うん、悪くあってて、でも関係なく、うん、きついけれども登ってくるみたいな。ほんで、そこの情熱の方が、怖いって、ね。怖いですよね。で、手紙書いてきて、うん、手紙読みたかったよね、怖いけど。そうそう、思った、うん。気になった、そこ。いいです、って言って、うん。友達なんですけど、遊ぶ約束をしてましてって言って、その女の子とさ、おじさんが遊ぶ約束するわけがないじゃん。そうね。いや、そこも怖いし。普通さ、俺出た時点で逃げるかなって思ったんだよ。うん、いや、そうよ。男が出てきたら。ね、そこでちょっと問答するっていうさ。そこで、ひるまないのが怖い。どうにかなると思ってたんや。だから自分にあんま火がないって思ってんだろうなって思ったね、うん、そこで。いや、ちょっとね、うん、恐ろしい話があって。はい。ちょっと時間があった話と思ったんですけど、ちょっと短く話すんですけど、うん、奥さんのお友達にすんごいもう美人な子がいるんですよ。うん、その子がね、まあスーパー勤めていて、僕と同じスーパーで出会ったところで、うん、男の子がいたんですよ。また男前の男の子ですよ。うん、そこがくっついたんですよ。うん、で、結構男の子の方は、女の人っぽかったんですよ。ちょっと、なんていうんですかね、ネチネチしてる感じ。あ、そういう見た目じゃなくて、うん、性格が、ね。性格がネチネチしてて、なよなよしてる感じだったんですよ。うん、で、もう別れたんですけど、結局。別れるときに、結構もん、まあ、一悶着あって、はいはいはい、もう、ほんまにヒステリックやから、うん、なんでもない。普通に、ちょっとじゃあ時間だから帰るねって言ったら、浮気と勘違いされたのか、出られないように家から、服ずたずたに引き裂いてくるっていう、ハサミで。着てる服を。そう。ほう。出られないじゃん。うん、そしたら、もっと一緒にやれるね、みたいな。なかなかだね、それ。水引っ掛けてくるとか。その後どうやって帰らせるつもりか。飯食ってる時に水引っ掛けてくるとかさ、ですって、うん。むちゃくちゃだから、うん、結局どうして別れたかっていうと、うん、お母さんかお父さんとかが相談したらね、うん、もう死んだふりした方がいいって言って。それもすごいね。大学も休学して、うん、大学もついてくるからね、うん。だからもう休学して死んだふりしろ って。もういないことにしよう。そう。どんな連絡来ても全部無視しろみたいな。うん、家から出るなって言ってたら、うん、徐々に徐々になくなっていって、うん、今はまあ全くなくなったっていう話があって。じゃあその人死んだと思ってんのかな、じゃないかな。でもなかなかないよね。もっと痛いから服引き裂いてくるっていうのが、うんうんうね、ちょっと怖くって。その前後のこと何も考えてない感じが怖いなって思うね。わかる？自分のこと棚にあげてこんだけ話せるのよ、とかの話。まあね。まあまあまあ。俺もそれなりにちょっとタイプが違うから。ちょっとタイプ違うけれど、うん、僕はでもちゃんと、罰受けましたから。うん、あ、そうですか。はい。奥さんのお父さんに胸ぐらつかまれて、てめえがストーカーかこの野郎って言われて、ひ、うん、えーってなったので、うん、そうじゃん。でも怖かったですよ、本当に。そうそう。恐ろしいんですよ。うん、こんな目に遭ってるから、僕はもう、みそぎをね、済ましているんで。済ませてるんだね。もうストーカーほんまダメですからね。気をつけてください、うん、ほんまにね。そうそう。うん。くれぐれもね、これのネタにしようなんて思って、やっちゃダメですからね。本当ですよ。うん、ほんまに。D 氏両機関さんからいただきました。はい、ありがとうございます。イタリアの音楽家ギゼッペ・タルティーニは、はいはい、夢の中で悪魔と出会い素晴らしい曲を聴かされたそうです、うん、目が覚めたジュゼッペ・タルティーニは曲を忘れないうちに楽譜に移しバイオリンで弾いてみましたが、夢の中で悪魔に聴かされたオリジナルの曲の足元にも及ばない、うん、と地味変張りにバイオリンを叩き寄ったそうです、うんうん、その曲が名曲悪魔のトリオです、うん、ということで、ちょくちょくだからあれなんですよね、有名な音楽家ってそういう、うん、悪魔とかなんか地獄とかそういうテーマにしてるクラシックの曲とか多いんで、まあこういうのって普通にあることなのかもしれないですね。クラシックの方がなんか多そう。僕はロックよりもギターとかね、はい、だけじゃなくてね、クラシックも多いなっていう印象ありますからね。ピアノとかいろいろあったりするじゃない、うん、だからクラシックの方が多いイメージ、その歴史が長いからね、うんうん、クラシックの方がね。そうですね、うん、はい。なんでまあ27クラブともちょっと近い話かなということでお話しいたしました、うん、そして次ですね、マミゼッおゆうさんかな、はい、いただきましてありがとうございます。イーグルスのホテルカリフォルニアは、うんうん、
ロック歌手などが悪魔と契約する場所であるホテルとその儀式を描いていると言われていますね。信じるかどうかはあなた次第ですけど、ということでございますけども。あんな綺麗な歌が。うん。これにね、うん、コメントとか、うん、コメントにコメントが載ってたりするんです。返信ってそうそう、返信みたいな。その中にも、生贄の描写みたいなのがあったりとか、うんうん、イーグルスのファンはこの曲は大好きなので微妙な気持ちになります。へぇ、そうなんだ。だから、結構有名曲、うん、でもそういう噂があったりすると。そうか。Stay Way to Heaven もそうだもんな。そうね。うん、まあ、まあ、タイトルはもろ、ちょっとスピリチュアルっぽい感じにも、まあ、そうそう取れるからね。逆回し案件ね、うんうん。あの、そうだもんな。チーさん、いただきました。はい、ありがとうございます。T-Rex のマーク・ボランの口癖は、うん、俺は悪魔と取引をしたから30歳までは生きれないだろう、だった。うん、血まみれで死ぬだろうと、うん。実際30歳の誕生日の2週間前に事故で血まみれで亡くなったんだよね、うん、という。ことなんですけども。これだから27クラブではないんですけど、はい、まあ30歳前に悪魔との取引で生きられないだろうっていうことを、うん、TX っていうね、まああのバンドの、そうですね。まあマクボランっていう方が、はい、まあ、自分のだから死をちょっと予期していたっていうことですよね。はいはい、だから僕が言ったあの27クラブの大きなショービズ界の力によってっていう説にちょっと、あの、つながりそうかなっていう話でもあるということでございました。うんうん、そしてですね、じゃあ、ちょっと今度、体験談とかね、みたいな話なんですけども、京田358さんからいただきました。はい、2000年から2001年までニューヨークに住んでいた時のお話ですと。その頃、シェアメイトとアパートに住んでいたのですが、そのメイトがなんとミキサーで、ジミヘンが建立した音楽スタジオエレクトリックレディースタジオで働いておりました。すごい。その頃よくレコーディングしていたのがエリカ・バドゥとか、ドリカムさんとか、うん、他にラップのミュージシャンなどがいました。レコーディングが長いのでメイトはほぼ缶詰状態、うん、寝る暇もないのでミュージシャンたちがこれを吸えば眠くならないからと言って、うん、パ・マルマをいただくらしく、おーおーおー、私もお勧めされ丁寧にお断りいたしました。日本から私の友達が来た時、そのメイトのおかげで一度スタジオ見学に訪問させてもらいました。おー、なんだか嫌な空気のスタジオでした、うん、古いので雰囲気も暗く、いろいろなお薬の残り画のせいでバッドアトモスフィア、悪い空気みたいなことかな、うん、その時に友達曰く、一人でミキサー作業していると何やら音が聞こえてきたり誰かがいるような音がすると言っていました。一人は怖いんだよね、特に開かずの間からの音が一番嫌なんだと、その際に27クラブ説の話もしていたような、開かずの間の扉は再化粧で怖かったです、ジミヘンのスタジオ見学したい人は多く訪ねてくるそうで、よく断っていたらしいですと。つまりそのエレクトリックレディースタジオっていう、はい、まあ、ジミヘンの作ったスタジオは、うん、ちょっと心霊現象とかみたいなのがあって、うん、唯一開かずの間、うん、みたいなところもあって再化粧だったっていうことらしいですよ。入ったってこと？あ、はい、入ってはいないですね。だから扉があってそこから音が聞こえると、謎の音が聞こえる。面白い、入ってみたいな。ね、ただまあだからジミヘのスタジオ見学断ってるみたいなんで、うん、多分なかなか入れないんじゃないですかね。いや、そうですね。貴重なでしょうしね。そうそう、うん、結構だからすごいところに潜入してるなと思いました。面白い。はい。まあ、地味編もね、曰くいろいろありますから、うん。こっからですね、数字にまつわるやつもちょっと来てましたので、うん、お話ししたいと思います。はい、モナ・マルさんかな？ありがとうございます。数字にまつわる謎についてと調べるのが大好きですと。個人的に好きなのがニコラ・テスラが言っていた369の数字の謎を解けば宇宙を理解する鍵を得たことになる。124578と違い、369を足していくと369にしかならないということと、さらには9は特別で、9は足すと9にしかならないんですと。9足す9は18、1プラス8イコール9、18足す18は36、3足す6は9。要は出た答えを多分分解して足すとまた9になるっていうことかな。78対22の法則がとても面白いと思います、地球上の海と大陸の割合が78対22、空気とその他の気体の割合が78対22、人間の体の水分とその他の割合が78対22、
人間の体の善玉菌と悪玉菌の割合が78:22。この割合に関してはバランスを崩しても自然に78:22に戻るそうです。万物に全て法則があるとしたらあまりにも不思議ですね、うん、誰かが作ったゲームのようなものの中で生かされているような気になります、うん、これすごい面白いですね。面白いですね。この78:22って俺多分ね、ユダヤの法則で聞いたやつだと思うんですよ、うんうん、っていうのがマクドナルドのさ、うん、日本のマクドナルドの藤田前社長っていう人がいたんですよ、うんうんうん、かなり日本マクドナルドをこう大きくした人なんですけど、うん、その人がユダヤの法則でこの78:22っていうのを知ってて、うん、要は宇宙の法則が全部これに当てはまるみたいな話なんですよ、うん、でその78:22っていうのを使って3級セットっていうのをこう考案したと。あれは500円渡すと、うん、お釣りが110円返ってくるっていうことで、うん、その390と110の割合が、うん、さっき言った78:22の法則だった。それをちゃんと計算して3級やったの。これはね、ユダヤの法則で、うん、その銀行、ユダヤの銀行を成功させた理由っていうのが、はいはい、これから来てるってことを知って、うん、勉強して、うん、藤田伝が取り入れたら爆発的ヒットした。それ3級で作ったってこと？そう。だから、日本マクドナルドが成功した理由っていうのは、うん、この多分ユダヤの法則の78:22から来てんじゃないかっていう。うん、だから、これは確かにね、昔から、成功してる人は多分自然と使ってるとか、知ってて使ってる数字なんだろうなと。まあ成功の鍵になってると。そう。おで、ユダヤ人がさ、めちゃめちゃお金稼ぐのうまいっていうのは、頭いいっていうね。もうこれから来てんじゃないかっていう話なんですよ。うん、面白い。最後に、ちょっとこれかなり長文で、はい、コメントには、じゃなくてメールで来たんですけど。メールで、はいはい、これね、かなりすごい話なんで、うん、ちょっと読ませていただいて。はい、お願いします。終わりたいと思うんですけども、はい、初めてお便り差し上げますと、はい、見て肛門と申します。え、見て肛門さんですね。肛門を見てってこと？ね、肛門は学校の方の肛門ね。まあまあそれでもんっていう名前があるんですけども呪いを持った一族の話をお聞きになったことはございますでしょうかと。これから書く話は私自身に引き継がれたかもしれない一種の呪いのようなもので、お二人がこのような呪いを他にご存じないか、はい、または回避法などがあるものなのか、はい、どうかお聞きしたくお便り出しました。その呪いのようなものは現在進行形で、かけられた呪いが成就してしまうかどうかは少なくともあと13年先まではわかりません。様々な経緯があった上で今の状況があるということを、お伝えします、うん、父母もすでに他界し、2歳年上の兄は30代の頃の自殺未遂による脳のダメージによりすでに一般的な大人としての枠から外れてしまっており、はい、また幼い頃父の事業による失敗で国外にまで夜逃げをし住む場所を晒すわけにもいかない中、うん、親戚付き合いを全て閉ざしていた過去もあったため私たちは孤立した家族として、いますと、うん、でその呪いというのは何かというと、家長が59歳に死ぬということです。私も兄も2度目の夜逃げを経験した頃は小学校高学年だった頃でしたと。親の苦労もあって幸いにも自分たちは恵まれていないとか不幸なんだという考えはなかったのですが、小学生にしては突拍子もない話で、その頃の私と兄の中ではなぜか自分たちは子供を持たないで人生は終わるかもしれない、きっとそうなるという共通認識が自然とできておりました、うんうん、ちょっと何のことかわからないかもしれませんがそれは事実としてありましたと。兄が中学校に上がった頃母方のおばあちゃんが亡くなりました、うん、母は実家の長男かっこおじさんとおばあちゃんにだけ連絡先を伝えており連絡が来ました、うん、おばあちゃんの葬儀には母と兄と私の3人で行きました、うん、幼い頃から全く会わなくなった親戚やいとこという他人たちの中で母の兄たちや姉は自分たちに優しく話しかけてくれました、はい、49日も終わり再度訪れた母がお墓で初めて実家のおじさんからその話を聞きました、うん、ほら君たちのおじいさんもそうだけど男がみんな59歳で亡くなってるだろうと言われてみた中央の墓石の裏側には確かに3名ほどの男性の享年59歳が刻まれています、うん、続けておじさんが笑顔で言います。俺もあと数年だね
墓参りも終わり、実家に集まった時におじさんが昔話を聞かせてくれました。子供の頃目の見えない盲目のあんまさんがキーばあちゃんのマッサージにたびたび来ていてね、占いなんかもできるって評判の勘の鋭いおばあさんだった。あの人気持ち悪い感じだったんだけど、目が見えないのをからかい半分で子供4人で囲んでいたら、突然俺を指さして、あんた59歳に気をつけなさいって言うんだよ。それから何十年も過ぎ、私が生まれてすぐの頃元気だったおじいちゃんが突然亡くなります。去年59歳です。母や兄弟たちは墓石に新たに刻まれ、去年59歳を見て、子供の頃のあんまさんの言葉を思い出したそうです、もし呪いみたいなもんが あるんであれば、そういったことが僕らの身にも起こるのかもしれませんみたいなことなんですけど、月日が経って、また新たな59が墓石に刻まれてしまいましたと。それは私の父が自殺し、その去年が59歳だったと。やはり来たかと思ってしまいました。なぜ思ったのか、今も思うのか、私は母の実家の墓石を見ていこう、徐々にこの59に関わる話を思い出すたび、少しずつ、心に暗い思いを持ってしまいますと。彼、この書いてる方が、なぜか幼い頃から高校生の頃まで寝込んだ際にほぼ必ず見る夢がありましたと。自分の寝ている部屋の天井の一部が襖のようにガラッと開き、白髪の老婆が覗き込んだが、刹那寝ている自分に向かって真っ逆さまに落ちてくる夢と、その夢で見る老婆だと思われますが、月明かりの田んぼのあぜ道のような場所を、悲しいのか気が触れているのか、ナタみたいな獲物を片手に目をギラつかせ、狂ったように叫びながら走り回っているという、なぜか頭の裏にへばりついているような記憶の原風景みたいなものを59の話と共に必ず思い出してしまうからですと。で、あのばあさんは何なんだろうっていうことなんですけど、母親に、まあ、その話をしたところ、おじいちゃんは宮大工の棟梁だったのは知ってるけど、大昔何をやっていた人たちだったのかっていうことを聞いたときに、その昔罪人の首をはねていたとか、屠殺をしていたっていうようなことはやっていたっていうふうに言っていると、だからなんかその夢に出てきた鎌を持っている人もなんかこの59に関わっているんじゃないのかっていうふうなことなんですって、漠然と今59歳まで兄があと11年、私があと13年、たとえが呪いがなったとしてもならなかったとしても、子供が、できる予定がないので、私たちの兄弟でケリがつくとは思っていますと、いうようなお話なんですよ、なんか59っていう数字で、まあ、縛られてる感じがすると。しかも男性だけね。で、課長は必ず59歳になる。で、亡くなっちゃうから次の課長みたいになる人が、今度また同じように59歳になって亡くなっていると。っていうことなんですよ。はい、昔を辿っていくと、罪人の首を刈り取るようなことをしていたとか。呪いっていうのは、あの不幸がどんどん連鎖していった現象のことを僕は呪いとも呼ぶと思ってるんです、人がかけた呪いじゃなくて何回も同じことが起きるということも呪いだと思ってるから呪いじゃないかなと思うんですけど、だからその本当にね、過去のこととか、夢の中で出てくるおばあちゃんの話とかが関係があるんだとしたら、そこを紐解いていけば何かにつながるんじゃないかなと思いますけど。なるほどね、そうで、まあこの方的には、やっぱね、そのほじくるのが怖いらしくて、ここをどんどん辿っていくとなんかどんどん体調が悪くなるって言ってて、だからあんまり詳しくは、これもお便り途中まで書いて体調悪くなって一回やめてるみたいな感じのことも言ってるぐらいだから、まあまあ確かになんかね、あんまり気持ちのいいもんではねえなと思いますし、僕だからこの59っていうのがずっと頭に残っちゃってることが、なんか引き寄せてるような気もしなくもないなと思ったんですよね。それででも人が亡くなるぐらい強烈なネガティブな意味になるってこと、暗示になってるというか、だって父親は自殺みたいなことだもんね。でもそれって一件ですもんね、複数ある中の。そうそう、だからあんまそのなんか59にネガティブな思いを持ってるからその年で亡くなるっていう簡単なことでは片付けられない気がしますけどね。僕は何人も亡くなってるんで。まあそうだね。てか並んでるのは不気味だよね。墓石に59が。そうそうそう。なんで59かっていうのもあるしね。例えば59の首跳ねたとか、わかんないけど、なんかそういう風に関係してくんのかなとか思うけどね。そうね。だまあ結局、
うん、そうそうそう。まあ自分の代で、この呪いはどっちにしろ終わるであろうから、うん、まあもう、ほっとこうというか、そんな辛いこと言わないでよ、いうような感じではあるらしいんで、うん、13年後に実際どうなるのかわかりませんという、ね。いや、すごいっすね。終わってるんですけども。うん。コメントにですね、数々あるのに心霊ゲームは、うん、なぜか、それ一本だけがぐーっとコメントに何通も寄せられてるんですよね。信憑性高くなってるなと僕の中で。うん。上がってるんで、ちょっとそれをね、はいはい、読ませていただきます。どんなゲームか。はい。HD さんです。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。ゲームで思い出しましたが、うん、私の友人はゼロというゲームの制作スタッフでした。ほう。うん。スタッフ。開発時にディレクターが自称見える人らしく、うん、一人で霊が見えると言ったり、いろいろと騒いでいたそうです、うん。スタッフは半信半疑だったらしいですが、仕事中窓ガラスが勝手に割れたり、うん、友人は深夜残業していると、他に人がいないのに足音がしたり、パソコンを打つ音が聞こえたというのを経験したそうです。ほう。友人はオカルトを信じないタイプなので、より信憑性があって怖かった記憶が。なるほど。という風なお便りなんですよ。まずだから、うん、ゲームはゼロっていうゲームってことですね。そうなんですよ。で、うん、やった人とか都市伝説とかでなく、うん、制作スタッフさんが体験してるんですよね。ね。うん。その友人が制作スタッフに入ってたってことなんだ、ね。なおかつその中には霊が見えるっていう人がいて、うんうんうん、で、騒いでたっていう。うん。おかしな話ですよ。ね、うん。どんなゲームか気になりますけど、ね。窓ガラス割れたりとか。うんうん。あ、それもね、ゼロっていうのも、女の子が、うん、あの、霊を除霊していくみたいなゲームでした。調べると。あ、同じような感じ、うん。同じような感じなんですよ。このゼロっていうのが、いくつも実はあるんですよ、うん。なるほど。はい。ちょっと読んでいきますね。他にも。ね、まさひと本田さんです。まさひと本田さん。ありがとうございます。うん、怖いゲームにまつわる私の体験談です。少し長いです。ごめんなさい。はい。ゼロ、刺繍の声、うん、というゲームにハマっていた当時、うん、なぜか2歳児の姪っ子は私の部屋に入るのを拒否、うん。無理やり抱っこして入ろうものなら部屋に足を踏み入れた瞬間に号泣する始末でした。うん、いつもこのゲームをやっている時、部屋を暗くしていたから明るさの問題かなと思い照明をつけてもダメ。うん、そんなある時、私は真夜中に金縛りに遭いました、うん。岩が擦れ合うような轟音の耳鳴りの合間から、うん、絹杖の音、うん、和服の裾が擦れ合うというか、歩みに合わせてスッスッってなる感じです。はいはいはい、当時、自室の和室真ん中に布団を敷いて寝ていたのですが、うん、部屋の入り口から横向きに寝ていた自分の背後に、音の主が近づいたかと思うと、うん、背後から抱きついてきて、吐息混じりに、うん、と囁いてきました、うん。声の感じから老人のようでしたが、ただただ気持ちが悪かったです。うん、その頃から姪っ子は部屋に入ると決まってある一箇所を指さして、じいじ、じいじと怯えるようになりました。ほう。その指さした場所が部屋の中の押し入れ。押し入れ、うん、母親が、そこにはじいじいないよー、となだめるものの、しきりに押し入れにじいじがいると訴え、指先がゆっくりと移動していきました。うん、指の先は押し入れからゆっくり部屋の外へ。するとその瞬間、姪っ子が泣き止む。といったことが私の部屋を訪れるたびに起きていました。押し入れに老人の霊が住み着いていると、その当時は私も姪の母も面白がっていましたが、ある程度姪っ子が喋れるようになった頃、姪の口から驚きの真実が。うん、押し入れにしわくちゃの老人が様子を伺っていて、姪っ子がわめくと部屋から出て行ってを繰り返していたとのこと。うん、しかもまだその老人は押し入れから外を伺っているようです。姪っ子はその時のトラウマからか、しばらく白がシワだらけの老人を見ると怯えていました。うん、ゲームをやって体調崩したというわけではないけれども、なんだかいつもの日常が崩れた感じがした。そんな私の恐怖体験でした。だからそのゲームとの、うん、ゲームかなんかで、その呼び込んだとか、なんかあるんだったらね、うん、やっぱりすごい意味あるよね。もしかしたら、
その、要は、ゲームの中に G 出たりとかね。ああ、キャラ、キャラがあるしね。同時にやったことないんで分かんないですよね、その G が出るかどうか。ゼロって、なんとなく、あの、CM やってたの思い出したわ、今。女の子がさ、うん、暗い部屋の中で、うん、ゼロっていうゲームやってるっていうコマーシャル見たわ。うん、ねえ、なんか、それは見た記憶があるから、あれなんだね、多分。うん、そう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 。うん、俺見たやつは、二人の女の子がやってた。うん。あの、ゼロっていうゲームを。結構売れてたと思うよ。何作も売れてますもん ね、うん。うん。そうそう。じゃあ、結構やってる人多いかもな。売れてるゲームなんですよね。うん。はい。続いていきます。竹内くろうとさん。初コメです。ありがとうございます。都市ボーイズのお二人方こんばんは。ここから長文になりますが申し訳ございません。うん、私が中学2年生の夏に体験したお話です。うん、当時の私は夏休みを利用して祖母の家に寝泊まりしていたのですが、うん、その当時、ゼロシリーズが大好きで寝る間も惜しんでプレイしていました。おー、また、またゼロですよ。うん、3連チャン、うん。選んでるからな。そうそうだよ。3連チャン。祖母の家だと、うん、母に小言を言われる心配もなく安心して遊べたので、夏休みを使い17時から4時までゲームをし、うん、4時から12時頃まで寝るという昼夜逆転生活を過ごしていました。あったな、でもそれね、うん。学生時代ありましたよ。そんなある時、うん、珍しく眠気に襲われ12時に寝てしまい、うん、目を開けると時計が2時を指していました、うん、2時間ぐらい寝たんですね、うんうん、あ、寝てしまったんだなと一瞬思ったんですけれども、なぜか自分の部屋の布団に真ん中で直立しており、うん、指一本動かせない金縛りの状態でした。立ってると、そうなんですよ、うん、ええと驚いていると目の前の押し入れからああ、と声が聞こえてきました。うん。怖すぎないこれ。すごい状況がね、うん。その時遊んでいたのが、またですよ。うん。ゼロ、刺繍の声。うん。というタイトルで、その中に、閉じ込められた女という幽霊がいまして、うん、その声のする押し入れを開けると、引きずり込まれて行方不明になってしまうという説明があり、うん、当時の私はビビりで、開ける勇気もなく、ひたすら、早く時間を進めと願っていました、うん。気がつくと時計が6時を回りそうになっており、うん、4時間だったんですよ。ずっとだってね。直立で。6時になると、祖母が2階の自分の部屋のカーテンを開けに来るのが習慣でした。ああ、そっか。階段から祖母が上がってくるのが聞こえ、金縛りも解け、幽霊もこれなら怖くないなぁと安心して気が緩んだ瞬間、耳元で、うん、死ねばいいのに、と女性の声で一言。うん、え？と思い振り向こうとしたら目が覚めました、うん、なんだ夢かと安心していたら祖母が自分の部屋に入ってきて、こんな時間に起きてるなんて珍しいねと言われ、時間を見るとちょうど6時、うん、偶然だよなと思っていたら祖母が、あんた布団の真ん中になんで足跡ついているのと一言、うん、パッと見ると自分の布団の真ん中にくっきり足跡が見え気絶しました。それからその女の人は年に数回現れ、夢の中に現れたり、よく金縛りに遭います、うん。最近は見ないので若干安心しております。いやいや。なかなかの話。恐ろしすぎないこの話。おうおうおう。すごいね。だって、え？うん。世にも奇妙護衛してない？これ。あのビジュアル化をさ、頭の中にしてたら、うん、本当に映像、うんぽいもんね。なんか、ね、映画とかに出てきそうなシーンだって、うん。そう。ゲームしとって、ほんで12時過ぎて、目閉じちゃって寝ちゃってて、うん、で起きたら2時ですよね。寝落ちしたんだよ、ね。起きたら、金縛りになってて立ってると。うん、何やこれ、入れたら、押し入れから女の子が来る、うん。あ、って言って、あ、俺ゲームのあれや、うん、あれやんけ、って思ってた6時ぐらいまで、でしょ、うんうん、早く進めとか。これ何やと思ったら夢やったみたいな。な、うん、夢かいと思ってたら布団に足跡があったから、え、夢じゃないのという話ですよね。うん、しかもそれが何回も何回も起きてしまうっていう。その後もまだ続くっていうことね。うん。あれ？すごくいい話だぞ。これもだからゼロがどう関わってるか問題だよな。そう、だってゲームに出てくる閉じ込められた女。それに関して、うん、これに関して言うと、もうその、うん、そういうシチュエーションがゲーム内にあるってことなんだね。あるんですよ。リンクしてるんだよな、うん、完全に。そう、立っちゃってる夢かと思ったやつが現実やったという話もあるし。うん、なるほど。いや、すごい話。うん。うん。すごいね、ゼロ、
すごいね。ゼロなんですよ。そんないっぱい出てくる。でも数ある中でこればっかり集まるっていう理由は、やっぱり、まあゲーム自体が売れてたっていうのも、まあまあね、もちろんあるんだろうけど、そうそう、やっぱすごいなんかあるんじゃない、うん、マジで。まあトラウマを植え付けるほどすごい良作なゲームだったのもありますし、ああ、そっか、それもあるか。うん、ありますし、なんかあったんかなって思っちゃいますよね。でもそれに説得力を増すのが最初の、うん、そう、制作スタッフの話だよね。よくわかってくれてる。俺がなんでこれを最初に読んだかという。だから、それを最初に読むことによって、この二つ目読んだやつ、三つ目読んだやつがより重厚感を増すんですよ。これが作家の仕事よ。構成の話は。でもすごい、そうだなって思ったね。いや、すごい話なのよ、これ。うんうんうん、でね、これ実は僕も体験談あるんですよ。俺やってないって言ってた。僕やってないんですけど、うん、ちょっと変だなと思う話が実はありましてね。はい。ちょっとね、知り合いの、まあ、年上の人なんですけど、うん、その人がね、ツイッターやったかな、なんかで、もうやばいみたいな。うん、体壊してもうて、もうあかんわみたいなこと書いてたんですよ。うん、あ、大丈夫かなと思って。で、誰も反応してないんですよ。うん、え、これ大丈夫かと思って。もう家近かったから夜中なんですけど、連絡して、今から行っていいですかって言って。うんうん、あ、来て来て、ってなって。あ、もう話だけ聞こう思って。ほんでもなんか、体壊されたとか、うん、その人ね、まあ、地方の人やったから、はいはい、もしかしたら地方帰るとか、あ、まあね、夢破れてね、とかかなと思って、家行かしてもうたんですよ、うん、その感じにね。はいはいはい、まあ、普通なんですよ。いつも通り明るい人で、うん、どう入って入ってって言われて入ったんですね。うん、であれどういう意味ですかって心配しましたよ、って言ったんですよ。そしたら、うんうん、いや、心配してくれたのはお前だけだよ、みたいな話があって、あ、ほんまですかみたいな、うん。みんな白状ですね。言ったら、うん、本当だよ、白状だよ、って言ってたんですよ。うん、何があったんですかって言ったら、実は病気でねって言うんですよ。うん。何の？俺は重い病気なんだよ、うんうん。それは最近分かったんだ、みたいな。うん。ほんますか？もう大変ですね、言うて。病気の内容はちょっと言えないんです。うんうん、まあ、かなり重い病気なんですよ、うんうん、聞くとね、うんうん。で、俺は病気にね、やられたくないんだよ。もう負けたくない。負けたくないんだよ。うん、だったら俺自害した方がいいかなと思ってさ、で、うんうん、いや、それ極端な話すぎません、ね、みたいな話して、うん、それを何度も何度も思ったんだよ、それ。うん、この間さ、もうほんま無意識に、そんなことばっか考えてたら、なんかね、窓ガラスガーッと開けて、うん、そっから飛び降りようとさえしてたんだよ、うん。たまたまそこにお母さんがいたから、うん、止めてくれたんだけど、あの時いなかったら俺飛び降りてたぜって言われて。うん、大変やん、みたいな、うん。だいぶメンタルやられてませんって言ったんですよ。うん、それを、あ、そうだなやられてるかもなって言いながら、なんか動き出すんですよ。うん、何やってんのかなと思ったら、コントローラー持ってて、うん、え、何やってんのと思ったら、ゼロ始めるんですよ。何やってたんだ。いや、ごめんね。ちょっと続き気になってさ、みたいな。うん、死のうと、そんな状況で。思ってる人が、うん、ゲームの続き、気になりますかね、うん、と思って。うん、だから、ゼロに叩かれてんじゃん、この人と思ったら、その時。ほんまにね。あ、というゼロの思い出。これやってたもん。前のめりになってゼロやってた。いや、そう、面白いからね、うん。夜やるとさ、怖えんだよ。もうね、一個俺が考えられる説で言うと、はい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 、その人、本気で死のうとは思ってなかったと思うよ。なわけないでしょ。絶対に書いてるんですから。そんな切り替えできないと思うよ、普通。当時だって40前の人ですよ。ああ。死ぬ死ぬ言うて、うん、そんなこと言わないでしょ。そういう人、あれだよね。え？多分、遺体系の人だよね、どっちかっていうとね。えだろうね。遺体系の人で、ね、うん、そこいらじゃ通ってた。ああ、ね。メンヘラ的な人じゃない？うん、いや、まあ、ちょっと、見てるかもしれないから、あんまちょっと言えないですけど、連絡しちゃうかもしれないから。まあ、遺体では通ってた。よね。遺体で同じの。通ってた。だから、その遺体のもしかしてゼロのせいかもしれんな。ああ、うん、ね。そこまでね。ゼロがどれくらい影響してるかは確かわからないから。そうなんですよ、うん。というね、ちょっと僕とゼロの関係性も。お前とじゃねえよ、見えてきたところで。はいはいはい。以上にしたいなと。ああね。思ってるんですよ。ゼロでもちょっとやりたくなったわ。でもこの回聞いてもっと出てきちゃうかもね。うん、ゼロね。ゼロ。これもあったわ、そういえばってなるかもしれない。そうそうそう、うん。すごいゲームがあったもんですわ。まだ、いや、あるならね、うん、やってみてもいいかもね。いや、お前やりたい、ほんまに。何のゲームかわかんないけど、その。それでゲーム実況したらいいんじゃないじゃん。あ、確かにな。ね。うん、どんな感じかわからんけど。やろうかな、ほんまに。うん、セガサターンとかかな。そんな古いの？いや、わかんない。そんな時代なんだ。